昨日俺がパンチョ木下さんとこのカープドリ木下でゴーアップと松本由美子ちゃんと飲んでたら、実は中根も一人でそこに来ようとしてて横山さんの時来てるんですかつって言ってやめたっていう話を今聞いた。皆様おはようございます。天才横山でございます。おはようございます、中根由紀です。いればよかった。いや、いなくてよかった。あー危ない。松本由美子ちゃんがさ、はい、ゴーアップが終わってからだって言うから、はい、じゃあ8時ぐらいだねって言って、うん、じゃあ8時集合ねって言って、はい、自分で8時って言ったのに、もう7時半ぐらいに、うん、すいません横山さんもう早く着いたんで飲んでますって言われていやいやいや待って待って待ってまだ俺家にいいんだけど一回帰ってとかって思ってで、なんか、いや、なんか、本当に久々にさ、はい、パンチョ木下さんとかと、そうですよね。あってさ、もうコロナから一回も行ってなかったのね。うんうん、なので、不義理をして申し訳ありませんっていうのと、うん、あとほら、木下富美男さんが、うん、結婚式から45周年みたいなのも、はい、あったりとかして、うん、宮崎のお土産持って行ったりとかして、うん、いつもお世話になっておりますとかつって、いいんだよ、いいんだよとかって言いながら、なんだかんだ、なんだかんだ喋ってて、で、その時木下さんがずっとさ、はい、中根の話、ゆきちゃんが、ゆきちゃんがとかって。あら、まるでペーターのようにヤギの話ですよねみたいな。ヤギのユキちゃんじゃないです。ユキちゃんがユキちゃんがって言うから、はい、あやっぱ相変わらず中根はここに来てんだなとかと思うんですけど、まさか当日、うん、行くつもりだったなっていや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 、すごい。昨日は日勤だったんで、まあ、仕事大体6時ぐらいに終わるんで、はいはいはい、まあ、会社出た中でも6時半過ぎだったかな、うん、あ今日夜ご飯どうしよっかな、一杯飲んで帰ろっかな、どうしよっかなって結構自転車漕ぎながらすごい考えてたんですよ。自転車漕ぎながら考えて、あのパンチョさんのお店の前も通ったんですよ。はいはいはい、7時前ぐらい、チラッと見て、あ今日割と人いそうだなやめようみたいな今日はまあ繁盛してっからいいかとかってそうそうそう、少なかったらちょっと自分も私の出番じゃないなってで売り上げに貢献しようかみたいな感じもあるけど今日はいいかっつってなんかチラッと見て、あ今日ちょっと違うかも、うん、ちょビールの口だったけどやめとこうって思って帰ったんですよ。でもしあのまま私一人であそこに入っていつものカウンターの席に座って、うん、飲んでいたならば、うん、まず松本由美子さんが入ってこられるんですね。由美ちゃんがあーお久しぶりです、すいません、この後あれだよ由紀ちゃん横山さん来るよって、帰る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 危うく出くわすとこだったあ危ない危ない。いやそんなさ、だってコロナ以降、はい、初めてだよ、うん、みたいなところで、うん、まさか勝ち合わせになると思わないからね恥ずかしい恥ずかしい、もうえお前よかった、一人で飲んでたのってそうそうそう、こうやってラジオで話したことはあるけれども、ね、実際その姿を多分横山さんも見たことないわけじゃないですか、はいはい、だからその場に遭遇された時のもういても立ってもいられないやついやいや、リアル一人飲みゆきちゃんみたいなそう、常連さんと一緒に喋りながら飲みながら、いや昨日もさ、はい、だから松本由美子がいたんだよ先に、うんうんうん、で俺が後から来るでしょ、はい、たらそのカウンターがあるじゃん、うん、で L 字型になってるでしょ、はいはいですね、そのカウンターの一番奥のとこに、うん、俺と松本由美子がいて、はい、その後ろにボックス席みたいなのがあるんだよね、うん、はいはいありますね、10人ぐらい座れるところが、そこの人がさ、まだ俺が全然まっちゃんとも喋ってない状態の時に俺を見つけたので、ね、うん、はい、で、あーよ横山由美子来たよ、横山由美子横山由美子が来たよ、もうスターですから、写真撮写真撮って、いや待って待って、俺まだビールも頼むのなんじゃけどって言ってから、横山由美子、横山由美子来たって言って、もう写真いっぱい撮ってさ、はい、でいやいやまあまあ、あのさ横山さんさって、もういろんなこと話しかけられてさ、うん、もう15分ぐらい俺まっちゃんとかで一言も喋ってないみたいな俺何やってんのこれ、せっかく一緒に飲みに来たのにで途中で腹が立って、うん、ちょっと待って、まだビールも頼んでないし、うん、まだ一緒に飲もうと思ってた人間とも話してないのに、うん、なんであんたらと俺ずっと喋ってんだよとかもうぶち切れてさ、いやいやいや、何なんだよお前たちはちょっとね興奮しちゃったんですよ、嬉しかったんです皆さん、久々だから横山さんも、いやびっくり、でも本番今直前だもんね、はい、昨日あれでしょ、野球通り行ったでしょって、はい、なんか野球堂行ったんだよって言ったんだよ、ね、そうそう、横山さんが野球堂にカーブ通り行ったんだってパンジュさんのところに行ったんだっていう話を聞いてえっ松本由美子さんと一緒だったのは横山さんですかって、私行こうとしてた、あっぶんなって早く出くわすとこでしたヒュー、でも久々に焼き鳥、はい、
を食べたの、うん、で宮崎はさ、うんうん、焼き鳥って手のひらぐらいなんだよね。あ、大きいですね、はい、いわゆる地鶏の骨付きの分だからさ、あれを焼き鳥っていうのね、うんうん、で宮崎ではあの串に刺さった焼き鳥ってあんまなかったの。あ、そうなんだ。俺が子供の頃、はい、で最近でこそほらチェーン店があったりとかするから焼き鳥も慣れたけど、当時はもう焼き鳥っていうと地鶏だったの。あ、確かに七輪の上でこう焼いてるとね、じゃあーって、はいはいはい、で俺あんまりさその串に刺す焼き鳥屋さんに行かないのね。へえ。そんで久々に焼き鳥食べたけど、うん、うまいね。うまいんです。番長さんの焼き鳥うまいんです。うまいね。いやもう夢中で食べちゃった。そうパクパクいけちゃうんだよね。そしてね、まあ、むさぼっちゃってさ。ええ、選手の名前もね、はい、ついてますし、ね、そうそう、で、あ、じゃあこれとこれとこれとかっていろいろ指さすじゃない、はい、だからパンチョがいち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 さ、あ、それ俺が刺したやつとか、あ、俺が作ったやつとかって分かったよみたいな。嬉しかったんです。そう、ずーっともうずーっとさ、うん、なんだろう、あのセカンド木下富美男が、はい、ずっとベースに入ってくる時の二塁ランナーみたいな、ずっと盗塁刺しに来るみたいな。ずっと離れると来るで戻る、離れると来る戻るみたいなこと延々してて、気になって気になってしょうがない。タバコ吸い外出たりとかするとさ、お前誘えよっつって、あ、まだタバコ吸ってましたっけって、吸ってるよとかっつって、うん、で今いくつになったんでしたっけとか、もう71だよとかっつって、うん、え、もう木下さん71かいねとかって、うん、ただ矢沢永吉は73でまだケツ振って、あ、そうですね、コンサートやってるから、はい、全然老け込んじゃダメですよとか、うんうんうん、そうだよなとかって言いながら、うん、いやでもあれだな、お前ともう何年だとかって、うん、もう四半世紀一緒にいるだろうって言われたから、いやもう32年とかって、はぁーとか、一緒に野球の実況と解説でやってたよなとかって、はい、うん、そうでしたよねとかってね、えずっと RCC とね、つながりがあって番組にもね、はい、出ていただいたり、うん、今でも御前様のピンチヒッターで水曜日入ってくださったりもしましたし、そうそうそう言ってた、はい、あの御前様様のピンチヒッターに出た時に、はい、やっぱあれだったな、ゆきちゃんと俺はギクシャクしたなっつって、ギクシャクした言った、それで富美男さんがギクシャクしてた、やっぱバーバラぐらいジジイ転がしないとダメだっつって。まだゆきちゃんはジジイの転がし方が分かってないです。そうですか。やっぱバーバラはアニヤさんで相当ジジイの転がし方知ってるから。及びません。そう、はい、だって俺たちは玉転がしが仕事だったんだから。確かに玉転がしじゃないですよ、立派なスポーツですから。って言っていながら野球ですから、やっていたのは。でもあれなんだって、ほら、はい、木下富美男さんって背番号25番はいだったでしょ、うん、だから新井貴浩選手と一緒なわけですよ、うんうん、はい、でその自分のサインを今頼まれたら、うん、ずっと25って書いてたんだって、はい、だけど来シーズンから新井監督が背番号25のまま、うん、そうですね、監督をすることになったじゃない、はい、だからもうサイン書かなくしたんだって、悪いからっつって、あ、譲って素敵って言いながらも、でもあれだからな、あの歴代の広島カープの中で、うん、一番優勝に絡んでる人間は俺だからな、うん、そうですね、うん、あの3連覇になるまでは全部の優勝に絡んでて、しかも2軍で優勝もしてるから、うん、だからそれ考えたら俺はあの山本浩二さんよりも優勝経験が多いっつって、ね、すごい自慢しててすごいですね。そんな人が焼く焼き鳥ですよ。そうだよ。そりゃ元気になる。でその人と飲む辛み酒みたいな、もう番長さんもうってなねえ、本当に人柄がもう本当に素敵で、ね、だからみんな集まるんです。そうだね。いやでもさ、昨日それが終わってから、うん、で歩いて帰ったのね、はい、で爆笑問題カーボーイ聞きながら歩いて帰ろうと思って、はい、でさもう寒風急サブだかみたいなの。あ、そうですね、風強かったですね。帰ったの、うん、でもうすごい乾燥してたから、うん、顔がパリンパリンだったの。もう水まく前のグランドみたいになってて、はい、いやこれはなんとかせねばならぬと思って、うん、あの洗面台のところのさ戸棚みたいなの開けてさ、はい、であれ去年使ってた乳液なかったっけと思って、おで自分の乳液を探したの、はい、ちょっとだけもう瓶の5分の1ぐらい、うん、
残ってるのがあったの、うん、であこれ去年使ってた乳液だと思って、はい、で乳液をお風呂上がりにパンパンってしようと思って、はい、でお風呂入ってガーッてシャワーでガーッと流して、で上がって体拭いて乳液をしっかりつけて皮膚喜んでんなもう皮膚が潤った喜んでるね皮膚って思ったの。そうなんですよ、すごかった。もう自分の皮膚だから自分がわかるじゃん、ふわーって活性化した感じ。皮膚がすごいすごい喜んでよだれ出すまでそんな喜びを表現されなくてもいやそうなんですよね、この時期ほんと乾燥するんでカッピカピになりますから。すごいね、初めて皮膚と対話したもう皮膚がさ、もう堀内孝みたいな、ありがとうもうすごいの、もうすごいあってもさ、ジャーってなんか入ってくる、あ染み込んでいってる感じ、うん、浸透してますってこのことかみたいな、もう脳みそのとこまでガーってこういってもうどんだけつけても、もうどんどん持っていくの。あでもこれはもう使用感をうまく喋れますね、うん、化粧水についてはお任せみたいなすごかったなもう夏場の野球のグラウンドに水まいてますみたいな、はい、もうどんだけやっても効果ありませんみたいな感じで吸い込んでいくのそうなんです、欲してるんですよやっぱり皮膚は、うんうんうん、水分を、いやいやいや保湿が必要なんですよ、うん、それぐらいやっぱ寒いですから今。いや気持ちよかったねあれ昨日は気持ちよかったといえばはいはい、タモコさんです。お今朝は寒かったですね、うん、昼間も寒いようなので子供にカイロを渡しました。はい、初めて出会うカイロの使い方を教えると、うん、暖かくなったのでびっくりしていました。はい、おかげで寒い中楽しんで登校してくれて教室でも癒しになりそうなのでよかったですと。何年生ぐらいなんだろう。何年生だろう、わかんないですね。ね、確かに初めて使うカイロって、うん、わーってなるでしょうね。暖かくなったって。いやでなんか気がついたらさ、うん、ハサミで切って中触ってみたいとか子供だったら思ったりするんだよ。そうですね、あの黒板とかにひっついてる磁石とかをこうそうやってみたい、砂鉄みたいにやってみたりさやってました。水に溶かして字書いてみようと思ったりとか多分いろんなこと考えるんだよ。使い方違うんだってみたいな。だってあったじゃんほら、あの香りがすごい消しゴムをちょっと食べてみたりとかしてたじゃん、 なんかもう好奇心しかなかったじゃん。そうですね、初めてのものってねいろいろ試したくなりますからね。いやでもカイロはそうだね、うん、感動するの分かりますよね。でも友達に自慢して、うん、これちょっとすごいよ、触ったらあったかいんだよとかって、うん、もしやったら、はい、ちょっと意地悪な子取られてるかもしれないとか、なんか気づかないふりしてポケット入れたもん、あそうだった、なんか借りたままだったとかみたいな、あいこいるじゃん、なんか嫌な子、嫌な子いますね、うん、小学生の頃とかね。そうちょっと消しゴム貸してって言って貸したまんま帰ってきてないんだけど消しゴム帰ってきてないんだけどやっちゃう子いるんだな、うん、そうですそうです、いたじゃん、はい、いましたいました。奪われてなきゃいいねカイロね。ねえ、うん、大事に、自慢したら奪われちゃうかも。そう自慢すると奪われちゃうんだよ。こっそり持っとかなきゃいけない。ロケット鉛筆のなんか芯が一個ない時も人の勝手に取って入れてたもんだって最低見てないですロケット鉛筆は一つ部位がないと、もう使い物にならないから、だから他から補充するわけでしょ、ね、私紙詰めてましたよ歯なくなったと思ってさ使えるから、でも要するにロケット鉛筆はもうロケットだから下からこう押し出せばいい形式だから、はいはいはい、なくなってしまったその一つのパートの部分に紙か消しゴムをこうちぎって詰める。すごいね、はい、消しゴムで代用するのってもう田中俊夫さんの前歯ぐらいだからいやそれはもう鉄板鉄板すぎても、生放送中に差し歯が取れてずっと消しゴム刺してるっていうすごいよね消せたってことですよね、うんうん、文字を。そういうことです。よく食べ物の試食とかなくてよかった、ね、本当にポロって行くしそのまま食べちゃいそうですよね。一本だけ新庄みたいに白い歯があったわけでしょ新庄さんは全部白いから、真っ白なの。新庄さんは全部真っ白です。あれ全部消しゴムじゃないですから違うんだ。違います。
モノって書いてあるけど消しゴムだよね。ありますリアル派。いやでも、はい、白いっていうと、はい、雪が降るんじゃないのという朝でしたけど、西条のロペから、はい、風の音を聞きながら寒い朝を迎えました。外を見ると雪は降っていませんでした。で通勤仕事に支障が出るのでとりあえず今はホッとしています、うん、今日も楽しい番組をお願いします。じゃんけんも頑張りますということで今日はね、はい、まあ、あのこの冬一番の寒気が来るんじゃないのみたいな感じではあるけれど、はい、朝はあんまり広島市内は寒さを感じなかったなと、うん、そうですね、思うけどこれからどんどん気温は下がっていくみたいなそうですこと言ってたね。うん、山陰の方ではもしかしたらタイヤ規制だとか、はいはいはい、あるところもあるかもしれないけど。タイヤ規制配ってるってこと？タイヤ規制。ああ、タイヤ規制。タイヤ配ってるのは行きたいですね。うん、俺も。ただでタイヤ規制配ってるってこと、タイヤ規制ってこと。タイヤ規制。タイヤ規制ちょっと分かんなくないじゃない私なんか違うこと言ったかなと思って。間違ってないですよね。間違ってないですよね。タイヤ規制、うん、ええ、タイヤ規制を配る活動が交通安全運動で行われるってことよね。それがタイヤ規制。安全運転お願いします。タイヤ規制もタイヤ規制も心も温かくながら運転よくないようないです。それはたい焼き食べながらになっちゃうからダメです、ね、家に帰ったらめでたいっていうつもりで今日もハンドルを握ってくださいねって言ってたい焼きを配るのがたい焼き制。もう冷え切ってます。帰り着く頃はもう冷え切ったたい焼き冷たくなるので脇の下に挟んどいてくださいみたいなこと言われたから潰れる。本当にタイヤのねスタッドレスタイヤをねはいはいはい、はい、てくださいっていうのがありますよ ね、うん、ちゃんと交通情報見ながら運転してください。でも寒い寒いっていうのも来てて、うん、三好のダニ、はい、38歳からね、うん、私の家では昨夜羽毛布団を出しました。はい、いつもなら朝4時に目が覚めてすぐに家事をするのですが、うん、羽毛布団のあまりの気持ちよさに今日は朝5時まで、うん、布団の中でダラダラしていました。はい、寒い日も多いですが雪さえ降らなければ大好きな季節が冬ではあります、うん、今日も背筋を伸ばして元気に仕事をしようと思います。今日も一日よろしくお願いしますって言って。よろしくお願いします。うん、すごい。朝4時にいつもは目覚めて家事をする、うん、すごいですね。三好の谷早い。へえ。でもそう寒さのあまり、うん、朝5時まで布団の中でダラダラしていたってことは、うんうん、1時間ぐらいダラダラしてても何の支障もないってことだよね。そっからがすごかったんでしょうね。あ、1時間ちょっとこう押しちゃったもんだから、うんうん、ゴロゴロしちゃったもんだから、はい、5時ぐらいからピッて起きて、うん、カカカカカカカってマッハで準備したんじゃないですか、ね、ひょっとするとあれかもね、うん、あのワールドカップのアルゼンチン対クロアチア戦、うんうんうん、はい、を見ようとしたのかもしれないね。多分4時ですよキックオフは。だそうだ、それで起きようと思ったじゃん。そういうこと。4時だから日々でも毎日4時なんじゃないですか。このいつもなら朝4時に目が覚めてる。いつもならね。まあ私も朝5時に起きましたよ。あ、そう、見るために。見るために。俺は一瞬トイレで目が覚めたの。はい、でトイレの時テレビつけたの、うん、だ2対0ってなってて、あ、寝ようと思って寝た。いや、そう、本当は4時から見たいけど、うんうん、4時から見たら今日1日持たないと思ったから、うんうん、後半からにしようと思って、うん、ピッてテレビつけたら、ね、2対0って、クロアチア日本が負けたクロアチアでも、ね、みんな疲れてんなと思いながら。そうだね。でもひょっとしたらそのフランス対クロアチアって言って、うんうんうん、前回のワールドカップと全く同じ顔合わせだったかもしれないっていうのを考えたら、あ、その両チームは本当に強いんだなとちょっと思いました。思ったよね。あとクロアチアはチームフィッチに出てるの11人中9人がなんとかっちっていう名前。なんとかっちっていうのは、うん、あのアメリカの名前で言うとサミー・デイビス・ジュニアとかっていう人で、うんうん、誰々の子供っていう意味なんだってね。へえ、そうなんだ。だから中根っちとかもし横山っちってなるじゃん、だから中根の家の子供、横山んちの子供っていう意味なんだって。へえ、じゃあみんだからちなんだ。そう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 。え、今日だから横山んち中根んちみたいな、うん、お
なんかストイコビッチみたいな そういうことらしいよ。モドリッチさんとかはじゃあモドリさんそうモドリさんちモドリさんちの子なるほど、じゃあモドリさんじゃん。だから正確にはモドリですって言わせモドリッチそうだったか、モドリさんだったか。そうモドリさんすごいですね。いやすごい、どこに戻っていくのかな。37歳ですよ、はい、120分走るんですよ、うん、3日おきに。すごい、すごい、パンパンなはずだよね。そう、ちょっと筋肉戻ってます、あモドリッチみたいな。いやそこギャグいらねえしみたいな余裕だなでも今回のワールドカップで最後なんだろうなっていう選手がいっぱいいたね、うん、クリスチャーノ・ロナウドとか。ロナウドが最後さ、うん、みんながまだピッチで寝転がったりとか泣いたりとかしてるときに一人だけ下がっていく姿とか見てたら、はい、だってさ今回さ、うん、多分出場した全ての選手の中で唯一じゃないかな、所属チームなしだったんだよね。あそうか、そうだから無所属ってもう選挙みたいに出てる一人だけ無所属って書いてあった選挙ちょっと思ったのそうですね、確かにあの時点で、いやそれだけ、いやでもスーパープレイヤーですからね。すごい、どこのクラブチームにも属してないんだよなのにワールドカップ出てて世界で最も注目される選手なんだよ、ね、5回出場してるって、5回出場して無所属だからねどうしよう、次出た時自民党とか公明党とかもいやすごいですね、維新とかね変わったんだ出てほしいさあさあ、はい、今日も皆さんは午前様様党で共に楽しんでいただこうと思う、はい、そうですね、今日は12月の14日、うん、もうあと2週間で終わっちゃうよ。そうですよ、キャーあっという間、キャーでこう思うのもすぐだからっていう話をしたんです。そうそう、なんかねどうせすぐ新年来ますからそうそうそう、あーもう終わるもう終わるって言ったのに、あまた始まったすぐなるから、だからピスタチオがそう言わんのそういうもんなんですよさあそれでは、はい、今日水曜日のメニューです。はい、10時20分頃からは何でもベスト3、あまり聞いたことがないランキングの上位3つを考えるお便りコーナー。今週のお題はこんな宇宙人は嫌だベスト3です。ということで毎週このコーナーには TBS ラジオ爆笑問題カーボーイから太田光くんが参戦ということですけど、まあ昨日も面白かったね、めちゃくちゃ笑いました、ね、ネーミング大賞もう舞台裏ね、はい、あとピョン吉事件太田さんピョン吉の T シャツうち引き取りますよ40枚だったら、はい、頂戴します。もう三代社長のピョン吉と私どっちがいいの、どっちを取るのあー分かった分かった、もう離婚すればいいんだね、あんたはピョン吉といればいいよっていうのすっごい笑っちゃいました本当に面白かったほら昔さ太田さんからピョン吉 T シャツがさ、はい、大量に俺らのところに送られて、はい、でスタッフみんなで来てさ、写真撮ったりとかしたじゃない、ありましたね、ね、あん時も多分ああいう状況だったんだろうねダンボールでピョン吉 T シャツをもらって、ニッチもサッチも行かなくて、あ横山のところに送ろうってなったんだろうね。お待ちしております。いつでもちゃんと引き取りますんでね。困った際には。で太田さんの誕生日の日カレンダーにあの T シャツを着たみんなで写真撮って、第2弾ということでね。はいはい、そんな、はい、爆笑問題太田光くんがこんな宇宙人は嫌だ、うん、ですけども、お。UFO だ、 UFO が来たぞ、いや UFO が来た、あ着陸した、ウィーッ、あ何かが出てきた、ワン多分宇宙人なんだと思うけどチワワっぽいってやつ、迷い込んじゃったのかなそういう宇宙人だったかもしれないです。ああ、ワンワン。宇宙に犬の惑星があるってことですかね。あるね、きっとね。猿の惑星、犬の惑星、猫の惑星、亀の惑星がいっぱいあるじゃない。
もしかしたらそうなのかもしれない、うんうん、でうちらは人の惑星に住んでるのかもしれないね、うんうんうん、でなぜか犬をペットにしてるその惑星がある、はい、それとクレームでやってきたかもしれないよねなるほど言語は通じませんがという何でもベスト3、お題はこんな宇宙人はやだベスト3です。はい。そして9時台と11時台にお送りしている午前様会議、今週はお一人様様をテーマにお送りしていきます。はい。今日も皆さんからたくさんのメッセージ待ってます。午前様様水曜日、では行きましょう。朝の運試し午前様クイズ。このコーナーは JA 広島果実連の提供でお送りします。クイズの正解者の中から抽選で3人の方に JA 広島果実連から広島みかん石地10キロをプレゼントいたします。応募の際にはクイズの答えと住所、氏名、年齢、電話番号をお忘れなく。では今週の午前様会議のテーマ、お一人様様にちなんで、今日は中根ゆき問題です。はい。お一人様を始めたのは大学時代、一人暮らしを始めてからなんですけれども、はい。やっぱり最初はちょっとハードルが高いじゃないですか、うんうん、勇気がいる。で今になっては、まあ、パンチョさんのところで、そうだよね、一人で焼き鳥屋行くってかっこいいよねパンチョさんだからっていうのもあるかもしれないですけど、ね、あれがピンチョとかポンチョとかだったらもう行きにくいよね。パーだからいいなんで何が違うって感じですけどそうです、あの居酒屋に行ったりだとかラーメン食べたりだとか、はいはいはい、できるようになったんですけれども、うん、そこには実はあるきっかけがあったんです、はい、最初のこうハードルを乗り越えるためのあるきっかけ、うんうん、それは一体何だったでしょうか。ね、友達、うんうんうんが、はい、もう一人で行動できないとこれからダメだよとかって、うん、で、ああでもなちょっとお手洗い来たからちょっとついてきてよみたいな、おうおうおう、女の子ってツレーションするじゃん、なんか、まあそうですね、トイレ行こうってなりますね、ね、はい、でちょっとゆきちゃんもそういうのやめた方がいいってもう大学生だからとかって、でもやっぱりちょっとお手洗いに一人で行くのちょっと恥ずかしいしちょっとついてきてよとかって、うんうん、もうしょうがないなとかってでトイレ行って、はい、ガチャンってして、絶対音聞かないで絶対音聞かないでプーとかってちょっともうゆきちゃんはとかって、俺必ずこの時間プーって言ってるって朝9時半頃だいたいこのぐらいの時間だって必ずプーって言ってるんだよね。なんで決まりないですから言わなきゃいけないんだよ。出さなくていいですか。あと俺最近縁紙にわかめちゃん振るのずっと忘れてたって昨日って思い出したいやいやいやそんな衝撃すごい忘れてたと俺なんか今年忘れてると思って最近なんか俺忘れてんだよな、あ、ちょっと縁紙にわかめちゃんってまあ聞きたくはありますが、まあ、年内はまだ2回あるから。そうだね、はい、火曜日ちょっと来週リスナー言ってよ俺にわかめちゃん振ってくださいって。もうだからミュージックソンもありますんで。忘れてんだよ俺振るの忘れちゃうんだ。その程度なんで何かを忘れてんだよなと思ったらそうだ縁紙だ、ね、わかめちゃん振ってなかったと思って。そのうち欲しくなりますよ、ね、うん、そうだね、はい、うんうん、あとこの時間必ずプーって言ってんだよ、ね、いやもうそんな55いる朝必ず9時半ぐらいにプーって言っておならのモノマネしてる人って、うん、まあいないでしょうね。うんうん、貴重何よりでございますで設定、はい、あのツレーションみたいにして、うんうん、女の子2人トイレみたいなのことを頼んだら、はい、すごい友達からもう独り立ちしなさいって言われて、うん、そこからあ、ちょっと全てを一人でやんなきゃいけないんだと思うようになってきっかけがトイレ。トイレ女の子は絶対2人で行けすんだよねまあどうだろうな、学校だったらそうですけど、さすがにやっぱお店だと席を外してしまうことになるので、はい、みんなが誰もその席にいなくなっちゃうと、うん、帰ったかなって思われて、合コンで女の子が2人同時にトイレ行った時に、はい、あ、作戦会が入ったそりゃそうって思うよね。でもそういう男もするでしょ。男もね、男でもサイン決めてたりするからね。机の下でやってる人いますからね。あ、俺たちはなんか鼻2回触ったら、はい、二次会行こうねとか、おーおーおー、目があって鼻1回だったら二次会なしねとか、いうのをすごいブロックサイン作ってましたね。野球だ、うん、野球のサインみたい。あと
何番の子みたいな、この席が1番、この席が2番、この席が3番とかって、で狙ってるこの番号をうーんって考えてるふりして指で出すっていう。あ、そうだねとかって会話の中でこうやってこれ2ねあーとか、こうやってそうかー、あ4かみたいな、あいつ 4番狙ってんのとかって、いやちょっと定点カメラを設置したい。いやでも合コンとかもしてないからちょっとしたいよ。そうですよね、うんうん、長らくしてないです。してないよ、そんな場がないですもん、まず、うんうん、だってもう二次会に行かなくなったからね。まあそうですね、結構早く解散しますね、うんうん、するする。だ昨日も結局11時半ぐらい、うんうんうん、で俺ほら歩いて帰ったりとかするから、うん、帰ったのが遅くなったけど、はい、まあでも日付が変わらないうちって思うもんね。うん、そうですね。さあ中根ゆきですけれども、皆さん大丈夫かな、ちゃんと思い浮かんでますか。今大した話してなかったけど問題なんだったほらほらほら、そうなるからね。問題はですね、私があのお一人様様を始めた大学時代の一人でその飯を食べに行くみたいなことですよね、うん、そうですそうです、はい、一人で一人まるまるを始めたのにはあるきっかけが大学生時代ありました、はい、それは一体どんなきっかけだったでしょうか。皆さんからの予想お待ちしております、はい、全てのコーナーへの宛先はこちら。ファックスは 082-221-3300 082-221-3300。 E メールは午前様様専用アドレス午前@rcc.net gozen@rcc.net。車を運転中の方は必ず安全な場所に車を止めてからお願いします。応募の締め切りはこの後の天気予報が終わるまで。答えの発表は10時の頭です。当選者の発表は番組のエンディングで行います。午前様クイズ、このコーナーは JA 広島果実連の提供でお送りしました。平成ラジオバラエティ午前様様 RCC 本社第2スタジオから、今日のあなたの運勢はゆきラッキーじゃんけんタイム。さあ広島中のみんな、いじったプライドをかけたじゃんけんの戦いだよ。ちなみに横山11月9日に勝ってから、勝ってないよラスト3回ですさあ今日は何が出るかな。ラジオの前のあなたもやってくれないとクリスマスプレゼントをサンタさんにお願いしてあげないぞ。お願いしますよ、そこばっかりは。それじゃあいくよ、じゃんけんチョーキ。負けましたくっそくっそ急に弱くなった横山さん。ほんとずっと勝ってたのに、ね、ずっと負け続けるようになってきた悔しいどうだったかな。じゃんけんに勝ったそこのあなた、ついてるね。もしかしたら可愛らしい天使が、愛らしい天使があなたの家にやってくるかもしれないよ。じゃんけんに負けた、もしくは愛子だったそこのあなた、残念、もしかしたら憎らしい悪魔の中根がやってくるかもしれないよ、あの恐怖の悪魔の中根がスタジオにやってくるのかい。ちょっとすごいすごい段ボールが、羽、黒い黒い羽が生えた、ブラックスワンみたいになってる。あ、角も生えた、角も生えた、あなんか槍みたいなの。私は悪魔中根だ。おい横山。はい。何か願い事はないか。お前の魂と引き換えに一つだけ願い事を叶えてやろう。あ、そうです。社長になりたいです。RCC の。ほう、わかった。社長にしてください、社長。お前の願いを叶えてやろう。本当ですか。願いを叶え！どうやって付き合っていけばいいか分かんないけど、わー、これでお前の欲しいものは今後20年前後で
必ず叶うであろう。いや75になってる。75の社長さん。ほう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 、さらばじゃーん。適当がすぎる。ただ多分今年一番手が込んでる。よかった。すごい。それじゃあ今日も一日グッドラック。いや、また電力走った。さてさて、広島市中区元町上空ですけど、うっすらと雲があって、はい、青空が見えてるんですけど、今広島空港で雪が降り始めた。雪が舞ってる。ひぃ、それだけ寒いんだ。ひぃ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 みたいな。そう、すごい雪降ってる ね、 ですね。宮島と平和公園はまあ普通通りというか、うん、いつもの朝なんですけど、はいはい。さあ、この後どんなお天気になるんでしょうか、聞いてみましょう。音藤さん。はい、おはようございます。おはようございます。広島国雪降り始めました。そうですね、雪が舞ってるところが出てきています。はい、まあ、各地雲多めで風強めの今日は真冬の寒さです。はい、まあ、北部を中心に雪が降る見込みです。はい、大陸には高気圧があって、東北近くの日本海に低気圧と西高東低の冬型に変わってきました。はい、寒気が流れ込んでくるので県内も雲が厚めに広がりそうです。また今朝ですが、お隣の島根県の松江市で初雪の発表がありました。はい、また先ほど鳥取県でも初雪の発表ありましたので、山陰から雪雲が流れ込んできます。はい、特にこの後北部を中心に南部の一部でも雪雲や雨雲が広がりそうです。うん、まあ、内陸部までは断続的な雪があると思っておいてください。はい、まあ、北広島町八幡では積雪出てきましたので、まあ、中国山地沿いで雪の積もるところが出てきそうです。うん、南部も沿岸部では午前中中心に雨のぱらつくところがありそうなので、雨具があると安心です。また冷たい西風も強まるので気温がこの後下がる一方です。現在の気温でいうと南部がだいたい6度ぐらいですが、夕方にかけて4度ぐらいに下がっていきます。はい、北部は2度ぐらいから夕方はマイナス1度の氷点下になりますので、路面の凍結にもご注意ください。うん、この先しばらく寒気の影響で、まあ、寒い日がしばらく続きます。明日木曜日の午前中にかけて北部で雪が降るので、まあ、スキー場ではオープンの準備が進むような、そんな雪となりそうです。はい、南部では明日も若干ですが雲の切れ間はあります。明後日金曜日に一旦寒気は弱まりますが、週末に今日以上の強さの寒気がやってきて、さらに厳しい寒さになります。はい、まあ、南部でも日中の気温が6度までしか上がらず、朝晩は0度未満の冬日のところ出てきそうですので、週末の寒さに備えておくようにしてください。はい、今何か目立って警報や注意報出てますか？はい、南部に強風と乾燥注意報が、沿岸部には波浪注意報も出ていますのでご注意ください。はい、これじゃあ広島県の、まあ、南部沿岸部の方でも、はい、ちょっと雨雲雪雲みたいなのがやってきてパラパラ来る可能性が今日あるってことですかね？そうですね、南部沿岸部積もることはなさそうですが、パラッとは来そうですので天気の変化にはご注意ください。はい、うん、朝起きた時さ、うん、こんな天気になるとか思ってないから、うん、窓全開できたんだよね。うん、たらもう車乗ってる最中に雨雲みたいなのがブワーっと来てさ、はいはい、で雨降り始めたから、うん、あらららららららみたいな感じだったんだよね。そうですね、今日ちょっと気をつけた方がいいかもしれないですね。うん、そうだね、うん、だ天気はちょっと急変する可能性があるってことですよね。そうですね、突然広島市内もパラッと来ることありそうですのでご注意ください。はい、わかりました。今日はあの悪魔中根が登場しましたけど、うん、まあ、はい、音藤さんもね急変して悪魔になってるとか、デーモン音藤になる時はよくあるんですよね。そうですね、お前を老人形にしてやろうか、はっはっはは、失礼します。考えてた。はい、礼儀正しいのかどっちなん。老人形にするって言ったけど自分で去った。お前こそしてやりたい。失礼します、失礼します。帰って年齢言うこともなくね。そうですね、してやろうかって威嚇して帰ってた。
結構ですねって帰りそうだよ。いい人。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。天気予報はデーモンお豆腐さんでした。僕の作文。私の作文。このコーナーはもみじまんじゅうの錦堂の提供でお送りします。さあ今週は広島市立吉島東小学校の皆さんが登場。今日は6年生金丸千尋さんの作文です。タイトルは南極教室。南極教室吉島東小学校6年金丸千尋。10月18日に学校で南極教室がありました。今回の南極教室は吉島東小学校の卒業生の陣山さんが私たちの学校を選んでくださって実現したそうです。南極と中継でつないでたくさんのことを学びました。中でも印象に残ったのは南極でもいろいろな役割があるということです。例えばお医者さんや車両を整備する人、料理を担当する人などもいるそうです。私はそのことを聞いて南極でもたくさんの役割があるのだなと思ってびっくりしました。他にも自然現象でオーロラや沈まない太陽などについて教えてもらいました。南極ではオーロラが見やすいそうです。緑やピンク、黄色や黄緑色などがあってとても面白かったです。そして南極は雲がないから日本より日焼けをするそうです。私は今回の南極教室を通して自然の雄大さに改めて感動しました。そして地球の環境を守っていくことの大切さについて考えることもできました。日本から遠く離れた南極とつながり、知らなかった世界を知り、貴重な話を聞くことができたことに感謝したいです。そして教えてくださったことを生かしてこれからもいろいろなことに興味を持って生活していきたいです。すごいですね、リモートで南極とつなぐって、大人でも聞きたい授業ですね。はいはいはい、ね、それを小学校6年生で聞いて、もちろんいろんな勉強になったと思いますけど、はい、その知らなかった世界を知るっていうことが、後々この子あの千尋ちゃんが大きくなった時に、あ、そういえば卒業生で南極の話してくれた人いたなとか、はい、なんか挑戦してみようかなって思う原動力になりそうですよね。そうだよね、なんかあの全く知らない世界や環境の人たちに会って会話ができたってことは、その世界のことまでは自分たちも慣れるとかいけるとかって思うってことだもんね、実感できるってことだもんね。可能性が広がりますよね。すごいね。すごい。今週は広島市立吉島東小学校の皆さん、今日は6年生金丸千尋さん、南極教室お送りしました。明日は5年生桐田桃香さんの作文をお送りします。どうぞお楽しみに。御前様会議。このコーナーは住まいと暮らしのホームセンター UFO の提供でお送りします。さあ今週はお一人様様でお送りしていますが、はい、こちらはファルコさんです。2年前のコロナで会食が自粛ムードだった時に、どうしても焼肉を目いっぱい食べたいという衝動に駆られて、うん、一人焼肉デビューをしました。はいはいはい、そういう方ね、たくさんいらしたかもしれないですね、うん、いつもなら大勢で行く焼肉屋さんに一人で行き、ドキドキしながら食べ飲み放題のコースでお願いしますと一人なのに、はい、食べ飲み放題なんだと注文しました。すると店員さんが申し訳なさそうに、すみません、食べ飲み放題は2名様からなんですと言ってきました。もう席についておしぼりも使ってしまっていたので、うん、じゃあ大丈夫ですとお店を出ることもできず、うん、単品での注文に変えました。それで普通だろそれで十分だろ。でも一人用の食べ飲み放題コース欲しいですよ。いつ帰るんだろうあいつって思われる。一人で黙々とずっと食ってずっと飲んでいくといつ帰ってくれんだあいつとかって
ね、俺まあまあ一人で行くのね、焼肉、うんうんうん、はい、で例えばほら東京行きましたとかさ、うんうんうん、なんか知らない土地行きましたとか、うん、あと広島でも行きつけの焼肉屋さんがあって、うんうん、そこに一人で行くことがあるのね、はい、だ時はカルビ2、おおお、まあハラミ2だね、うんうん、と白飯、はい、キムチ、ビールつって、あー最高もう最初からもう昼飯食うかのように食うよね、いやもうほぼ定食ですもん、定食定食最高だよ、いやでも目いっぱい食べなくなるんですよ、ね、でもこれ同じようなことが、まあ、飲み放題じゃないけど、はい、あの一人で居酒屋に入った時に、うんうん、どうしてももつ鍋が食べたいっていう時があって大体2人前からですって書いてそうだ書いてあるね、鍋物はねうおーどうしようって思ったけど、うん、お願いしますノンノン、俺は我慢して家で作るのかと思ってあだじゃあ腹が減っとると元鍋が食べたいんだと思って一人だけど2人前2人前食べたお願いしますってうーんって一応迷った、多分厨房で言われてた、頼んだぞ頼んだぞあ頼んだぞ元鍋っつって水亀うさぎさんが、はい、今朝も寒い朝となり強い風の音で何度も目が覚めました、うん、職場のある東広島の中山間地域でも先ほどから今シーズン初の雪が降り始めました、はい、今日も防寒対策をして農作業をしながら放送を聞きます、はあね、雪が降り始めてます。あと花水木さんも、うん、朝ゴミ出しに行った際に車を見ると深夜に降った雨も相まってフロントガラスが凍っていました、うん、と御前様様の日めくりカレンダーの厚さがどんどん薄くなってきた今日この頃、はい、めくるたびにあー年末が近づくなーとしみじみ感じています。うん、そうです。もう日めくりカレンダーのね、うん、その分厚さみたいなのがどんどん薄くなっていくとともに、うん、俺の髪の毛もどんどん薄くなっていく。なんでですか、髪違い。大晦日になったら終わったね大丈夫ですよ、なくなった、ね、まだ大丈夫ですよ。で新年初日の出みたいな全然大丈夫ですから。こっちも、はい、猛吹雪ですって言ってる、うん、まなまなからね、北広島町千代田は8時過ぎにはみぞれになり、うん、10分後にはいきなり猛吹雪となりました。重機のサイドミラーがあっという間に真っ白になり、うん、後ろが全然見えませんよつって8時21分、ね、今空港のあたりはちょっと止んでそうですが、うん、逆に平和公園ちょっと雨が降った形跡がありますね。あとなんか傘さしてる人いるね。ねえ、うん、いる、いますか、ね、でなんか地べたが濡れてる、ちょっと降ってるかも、うんうんね、うん、だやっぱ急変する可能性があるってことだよね。そうですね。プルモ、うん、からも浅南区から県北への通勤途中、中央ゴルフあたりで雪です。目指す方向の空が寒そうに白いですってのが来てますけど、うん、みんなハンドル握られる方気をつけてくださいね。午前様様、みぞれ。おう、そうか、あ、本当だ。横山さんのグレーのセーターがちょっと濡れている、はあ、みぞれそんなぜーぜー言いながら一言全力で帰ってきたね、うん、そっか、じゃあ結構傘が必要なぐらい降ってる感じですか、うん、降ってる降ってる。へえ。で、うん、横山もうで、うん、来た方が二人いたのね。はい。でなんか出張で福岡行ってましたっつって博多通りもんとかくれて、はい、うん、でこれ中根さんの、はい、消しゴム印鑑作りましたっつって。わー、え、かわいい。スーパーコンピューター中根、かわいい。ってかわいいよね。めっちゃかわいい。え、好き。でこれニュージックソンのマーク。あ、本当だ。だから、あ、じゃあこれ、じゃあこれカメラに渡しましょうかとか言って、うんうん、あ、そうですねとかって言いながら、やったー。でこの方が、はい、今たった今ですけど、うん、横浜さん来られる直前まですごい虹が出てたんですよつって。へー。で写真撮ったやつ見せてもらって、うわすごいっすねとかつって、はい、だからなんかそういう天気みたいよ今日。そうですね、変わりやすいから、はいはいはい、また虹が登場するタイミングがあるかもしれないですね、うん、あると思うな。降ったり止んだりだから。だって今広島市中区元町上空は、うん、真っ青な青空が出てるけど、その上に、うんうん、雨雲のすごい濃い色のがあるもんね。うん、手前にすごい雨雲があって奥は晴れてそうだけど、うん、そのまた奥はちょっと雲があったり、はいはいはい、本当に変わりやすいね。うん、だからちょっと今日洗濯物干すとか
そうですね、あと外出るとか、うんうん、あと窓開けっぱなしとか、うん、ハンドル握るとかいろんなことを師走などです皆さんされると思うけど、そうそう、ちょっとずつちょっとずつ、あの、うん、いろんな方々が慌ててたりとか、うん、ちょっとこう自分の中でその想像しなかったことが起こって、そうですね、余裕を持って、ね、気ぜわしくなってると思うので、うん、はい、少しずつでもいいので周りを気遣いながら行動していただければ嬉しいなと思ったりします、はい、まあでもメールいっぱい来てます。はい、こたつ猫さんです。はいはい、昨日は家族全員が大好きなおでんにしました、うん、自分も娘も特に平天などの練り物が大好きなんです。はい、普通の家庭に比べると練り物が2倍は入っています。ほう、家族では練り物スペシャルと呼んでいます、うん、奥さんは練り物って高いからって言いますけど、自分と娘は取り合いになり止まりません、うん、寒い日になると毎週でもおでんが食べたくなります。あ、おでんね、ほっこりする。そうね、俺もどちらかというと、うん、練り物系が好きです。あ、そうですか。おでんは、うん、牛すじ派。俺牛すじいらないんだよな。か大根、まあ、大根は欲しいですね。もち巾着、もうなんか俺ごぼ天とかさ、おお、丸天とかさ、ほうほうほう、なんかあっち側のが食べたいですね。それ食べるなら以外、以外、 あと卵もいらないです。え、本当ですか。いらないです、卵美味しいのに、うん、厚揚げは食べたいです。厚揚げ美味しい、うんうんうん、豆腐、豆腐美味しい。ああ、そうですね、うん、まず厚揚げと大根を取ります。おで、そこからもう、ね、もうひたすら練り物練り物練り物っていきます。で最後巾着に餅入ったやつ、うん、はい、餅巾着、はい、あれが食べたいですね。美味しいですね、はい、あれ紐だけ食べるとなんか不思議な味。紐いらないですね。いらないです。思いませんでした、うん、この紐ってどんな味するんだろうと思ったことないですか。 あれも残したらもったいないからちょっと靴紐使おうかなと思って、ね、切れるわ、すぐ切れる。いらないよね。いやでもまあまあ可愛いからつけといたら。リボンじゃねえんだよ。プレゼントよ。そうそうそう、あれプレゼント放送されてるわけじゃないからね。もう違う、でももうちょっとデザインワインポイントじゃないですか。ただの袋よりはいい。確かにね。ただ可愛いかどうかって言われたら可愛くはねえよって思うけどね。デザイン、はい、です。あれあれ、生鮮食料品売り場とか行って、うん、ちょっと餅巾着もらっていいかしらって、あ、ラッピングしますかって言って、そういうサービス。紐付き、紐なし。紐どうされますかって有料になるかもしれない。紐長めの紐だったら5円、短めだったら3円みたいな、ちょっとパサパサの袋みたいなつけになる。ちょっと紐だけで食べてみてください。それからみっちゃんさんは、はい、友達から葉物野菜をもらいました。おう、ほうれん草に大根の葉っぱ、そして長ネギなど袋にいっぱい入っていました、うん、早速大根の葉っぱは油炒めに、はい、ほうれん草はごま和えに、うん、長ネギはどうしようと考えて、うん、すき焼きにすることにしました、はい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 、昨日は緑がいっぱいの食卓でした、うん、久しぶりのすき焼きは体も温まりとても美味しかったです。あ、長ネギだけなんですかね、具は。ねえ、思った。肉とか何にも情報がなかったですよ ね。え、長ネギがあるからすき焼きだって言っただけで。だって長ネギですき焼きしようってあんまならないですよね。鍋に、うん、醤油ジャーッ、砂糖ザーッって長ネギでグツグツする。え、長ネギだけ。長ネギのただの炒めじゃないですか。すき焼き風炒め。いや俺さ、あの俺の車の駐車場の大家さんが、うん、その家庭菜園をしてることはもうずっともうずっとお伝えしてるじゃないですか、うん、今キャベツとか、うんうん、白菜とか大根とか、はい、もうたわわに実ってるんですけど、どうやら今年は白菜がもう虫だらけになってるみたいで、うん、でちょっと前まで暖かかったからこうなったんじゃないのかって言って、でなんか俺が前通ったの、うん、たらちょっと横山さんこれを見てみなさいって言われて、うん、あなたにあげようもとったが、ちょっとほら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 ってこうめくっていくと、ほらもうすっカスカなの。食べちゃってるんだ。食べちゃってる。でも虫がいっぱいいて、ほらほらほら、うんうん、ほらほら、もうここまでほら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 、もうほらなくなったっつって、もう全部中まで虫がいってる。へえ、そうか、暖かいとそうなっちゃうんですね。わかんないけど、でもああもうなんだ、もう全然楽しみなくなった。なんでですか。もうもらうこと前提で。何やってんだよもうとかつって。
ねえ、でも立派なのができてるのはいいことですけど、うん、でもスーパーでそう考えると、はい、スーパーで並ぶ白菜とかって全然虫いないじゃないですか、うんうん、そうだね、だからものすごく丁寧にいろんなことをやられてたりとかするんだろう ね、 思いますね。でもキャベツは平気なんだって。あ、そうなんだ。 その横にある白菜だけがすごい食われてる。甘いのかな、何なんだろう ね、 ね。だから結局虫たちも人間と同じ味覚なんですねって、美味しいものを知ってるんですねっつって。まあね。にしてもこんな高いの食べんでいいじゃろうとかって確かに選んでる、うんうん、あとね、気になっていることがあるみたいで、はい、ひらひらさん、昨日の放送そして午前様ブログ にて話題にされていた、はい、横山さんのご自宅に眠っていたサマージャンボ宝くじ、はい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 、横山さん昨日は放送後に当選確認行かれたんでしょうか。行ったんですよ。ほうほうほう。高額当選が実現し、さらに年末ジャンボの10億円も手に入れることになれば一気に億万長者ですね、はい、もしそうなったらリスナーに豪華景品が当たる横屋祭りをぜひぜひ開催していただけないでしょうか。あ、ちょっとリスナーの方は本当他人なのでいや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 、全く縁もゆかりも関係ない、僕の生活何も関係ないから。ラジオとは。ラジオですか。機械です。あー怖い、あー怖い。いや中根さん、本当に怖いことが昨日起こったんですよ。なんすか。中根さんは、はい、ラジオとは何ですかって、うん、FM で聞かれた時に、はい、何とおっしゃいましたか。レストハウスです。ですよね。淵上さんは昨日あの中根さんがあの FM で言われたじゃないですか、ラジオってクローゼットだって言ってクローゼットって言ったって。クローゼットだと思われてる。 何クローゼット、何をしまい込む。河村さんは海っておっしゃったじゃないですか、うん、中根さんはクローゼットっておっしゃったじゃないですか。なんか私自分が言った居場所っていうのがすごく恥ずかしくって、いやクローゼットが恥ずかしい。まるでブルーレットみたいな言い方されて。衣替えするんかなクローゼットは。閉じちゃった。閉じちゃった。そんな閉じられた、縛って閉じちゃった、閉じられた空間だっけな、うん、それを想像しながら聞いてたってことか。すごいよ、あんなご発信されるんだぜ。たまにいるじゃん SNS とかでさ、はい、横山こんなこと言ってたんですよ、いや、言ってねえわみたいな、お前の早がてんだバカとかって思うといっぱいじゃんの最たるもので。中根さんってラジオってクローゼットっておっしゃってたじゃないですか、私居場所だってから恥ずかしい。いや違うって、クローゼットが恥ずかしい。もう天才、淵上ちゃん天才だと思う。どうやって変換したらそうなるか。嫌がらせの天才。レストハウスが多分想像あまりできなかったかな。そうだね、難しかったかな。横文字がダメだったんだよね。いやでも彼女留学してたって言ってましたよね。オーストラリアにはレストハウスないのかな。ないんだろうね。そうか、うん、大事なものだからクローゼットに入れようと思ったんだろうね。いやびっくりするわ。いやでそのさ、はい、そのサマージャンボ宝くじが出てきたのよ、うん、うんうん。で俺こんなところにあると思って、で、はい、本当買ってたことも忘れてたの。おうおう。でなんかドキッとして、うん、あれこれいつまでだろうと思って、はいはい、で見たらまだ令和5年ギリの夏まで OK、 はいはい、はい、あと半年ぐらいだ、うんうん、あ大丈夫だと思って、で40枚連番20、はい、バラ20ってあって、で昨日本通りのところに持ってったの、うん、であの本通り商店街の中に宝くじ売り場があるじゃん。うん、ありますね、ちっちゃいとこ。はい、あります。でなんか昨日すごい多かったの、その本通り商店街のその通行の方とか買い物の方とかが、はい、まあ、でちょっと恥ずかしくて、うん、みんなに見られたら嫌だなと思って、うん、あ横山さんがラジオで言った通り今チェックしとるわって思われるのも嫌だからと思って、うん、はい、であの昔の第一勧銀のとこ、うん、あの億万長者出ましたとかって、はいはい、ありますね、 あそこに行こうと思って、うん、どうせ会社に帰るからと思って、はい、で行ったら長蛇の列なの。へえ、ものすごい列ができてるの。みんなじゃあ年末ジャンボ買いに、うんうん、はあ、だから諦めた。なんか今みんなが新しいのを買おうとしてる時に俺だけ昔のやつをチェックするっていう、うん、ちょっと時間かかることで並ぶのなんか悪いなと思って。なるほどなるほど。だからまた今日行くことしました。あ、今日も多いかもしれない。今日あの本通りとか少なかったから本通りのとこでやろうと。あ、また見つかっちゃう。よく横山さん、横山さんが7億当たってるよって言われたらどうしよう。わーってみんなもう群がりますから。なあなあ。えい。なあなあ。ちょっと2000万ずつ渡すけしょ。いやいや2000万ずつ行く行く。番組すっぽかしでも行く。まだ入ってっからね120枚だから。いやすごい量ですねそれはね。うん、
どれかは当たってるんじゃないですか。間違いないですよね。ね。で、あと、その年末ジャンボも買ったの。おお、はい。だから年末ジャンボ10億でしょ。で、サマージャンボ7億なのよ。はい。で、俺1月までに17億得るからね。巨万の富を得るから、ね。何を宣言してるんですか。俺。いやいやいや。あ、そうですか。うん、いや、そうなった暁には、はい、何か。まずは駐車場の大家さんのところの害虫を全部やっつけます。家庭菜園の、あの、白菜を食った虫たちを全部やっつけます。農薬で農薬で。もう一回。いいんですか、そんな農薬まみれになって。ぐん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 。農薬まみれの野菜、美味しいかな。ええ、いや。もうすぐもう、除草剤がバッ。はいはいはい。白いやつバーって巻いて。マークとして。うん、で、人いっぱい雇って、たがやかさせてくれて。いやでもそれでも、うん、おそらく17億ですよ、はいはい、まだ余る。いや柵とかしても絶対もう虫が来ないように。あ、じゃあ、まあ、柵もして、そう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 、人雇って、雇って農薬ばらまいて、ばらまいて本当。でもまだ余る、まだ余る、うん、でそこに穴掘ってお金埋めて壺に入れて埋めて分かい取られたらいけないから。あ、そうですか、うん、大事なものはね地面に埋めることしてますから。誰かが掘り当てたらもうその人が次は億万長者。すごい横山埋蔵金とか言われてもずっと後々までテレビとかでやられるんだよ。経済回していきましょう。いや回すのか、どうすればいいんだろう。お金の使い方が分かんない。まあね、急に得ると分かんなくなりますよね。そう、そうそうそう。なんかさ、うん、ほらもう貧乏症が身についてるじゃない。まあまあね、日々の私たちの今の暮らしがありますもんね、うんうんうん、そこから急に変わるとなると、例えば、うん、中根、うん、横山が100万円の、うん、俺はスーツ、うん、中根はドレスをプレゼントされて着るとするじゃん、はい、もう落ち着かないよね。いや絶対そうですね。ね、うん、椅子とか座ってても、あ、なんかちょっとお尻がツンツルってならないかなとか、うんうんうん、あ、なんか音、あ、ちょっと、あ、ちょっとなんか落としたらいけんとか、あとクリーニングも普通の下高のところで大丈夫なのか、あそこじゃ無理だろうみたいな。100万円のスーツを思うじゃん、なんか確かに全然落ち着かないよね。落ち着かない、着られない気がする。着られないよね、うん、よくあのなんかブルガリとかそのはいはいはい、はい、ジュエリーのなんかモデルさんたちがもう何百万ハリー・ウィンストンとかね、そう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 、うん、つけてますみたいな。あとなんかバッグもバーキン、エルメスのバーキンもう100万も200万もするようなやつとか持ってるじゃん。ああいうの見てるともう、どんな気持ちであれをつけられるんだろう。いや、あれつけたらもうだってね、カープ取り木下とかで食わなきゃ、いやもうちょっと、いや行かない行かない、誰ついちゃったとか。100万円のドレスでは行きません。それなりの場所にね行きますからね。いやでもね、うん、そんな着られる女になりたいけど、いやそうだから、それをさりげなくさ、うん、着られる人間になりたいじゃん、うんうんうん、だけどそれを求めてるかって言われたら求めてはないよね。別にって感じですね。そうなんで、そこに価値観ないんだよ。そうなんですよ、うん、そう、お野菜をね、うん、虫がいるわって言いながら、そうむしゃむしゃ食べた方が、でもここのとこ根っこのとこ食べられるよねって、食べるような人間でいたい。そうそうそう、ちょっと日が経ってしまったと思ったら、うんうんうん、ちょっと横の黒いとこだけこうそぎ落として、そう、なんかうちに住まう女の人がさ、うん、あのマンゴーを高いのをもらったりとかするじゃないですか、はい、だからこうすごい綺麗に食べやすいようにやってくれて、うん、で俺に出す、はい、で自分のもこう出す、うんうん、で最後パッて見たら台所で一回種をパッってこう舐めてから捨てるの、うんうん、そういう人がいいと思う。あれなんかパーンって捨てるような人だったらもうダメだわ、俺はやっていけないわと思うけど、最後種をパッって見られないようにパッて捨てるのが、そういうことよねって、うんうんうん、アイスクリームの蓋をこうこそぐような人に、うん、俺は愛着を感じる。そうですね、ええ、それをね、一粒も残さずご飯を食べるとか、うん、そういうこと、そういうこと、いいと言われますし、うん、そうですそうです、物を大事に、そう、最後はねお茶碗にお茶も注いでお茶漬けにして飲んで後から洗いやすいようにするぐらいの、そのぐらいの人にあってほしい。本当に、そう、うちの父敬語とか母清の時代はご飯食べたお茶碗に最後お茶流し込んで、へえ、で飲むの、へえ、そうするとほらあのこびりついたお米の方が取れるじゃないですね、うんうん、そこにはご飯はいないんですか。いないの、いないの、もお茶だけなんだ。そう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 、だからそういう人に私はなりたい。たとえ17億持っていても、え、17億持っていてそれができたら、うんうん、本当にかっこいいですね、うんうん、とかなんかホットペッパーとかちゃんと使える。17億持っててもどういうこと、ホットペッパー、うん、ああのカードとかなんかチュクチュクチュクって切って、ええ、すいません、あの500円の割引カード持ってるんですけどみたいな、そういう人に私はなりたい。
ケチだなこの人自分誰よりもお金持ってるのにチートも払ってくれないって払うのは払うちゃんと、ああ、うん、だけどそういうとこはすごいちゃっかちゃっかなんか国産の和牛じゃなくて、うん、OG ビーフを食べるような人間あえてのそっちあみんないいよ全然いいよみんな美味しいの食べて、うん、俺はすみません OG ビーフをお願いします食べにくいわみんなってやついいんですいいんです、うん、ごめんねお金持ちになっちゃうけど楽しみにしてます、うんうんうん、なんか付き合うのやめないでね俺が大金持ちあどうしようかなってなんか中根ごめん3万はですからさ一緒にご飯食べ行ってもそれパパ活だろさあいいなこの時間になりますと午前様クイズの答え発表ですけどもその前におさらいということで今日は中根からお一人様様で問題を出してもらいました。はい、大学時代からお一人様というか一人でどこでも行けるようになったんですけれども、はい、最初はやっぱりハードルが高くて勇気がいるなと思っている中で、うん、あることがきっかけであんまり気にならなくなりました、うん、一人でお店でご飯を食べるってことですね、はい、そうです、はいはいはい、一体どんなことがきっかけで一人でお店に入れるようになったんでしょうか。はい、ラジオネームつるりんくん、うん、57歳、ありがとうございます。女性お一人様でご来店の方 50% オフと書いてあったのを見てから一人で得するから行けるようになったのではないでしょうか。確かにありそうですね、うん、ありそうだね、うん、確かに入りたくなる、それは惹かれるな。うん、 50% オフって相当ですね。でもこういう時ってなんか最初からちょっと乗っけてあるんじゃないのと思ったりするよねまたまた、うん、いいえ本当は1000円でいいところ1500円とかになってて 50% オフとかになってて、うん、言うほどそんなお店的には損害ないですよみたいな感じの気がするよね。まあまあそうであっても、うん、なんかちょっとでも得した気分にはなりますよね自分自身が、うん、気分的にはね、うん、そうです、うん、それでいい。あのシェフのお任せパスタみたいなもんだよねお任せした瞬間に冷蔵庫の在庫出されるってやつそれでもね、うん、スペシャル感はありますから、うん、いろんなものが集まれば、うん、いやこうやって騙されて俺たちは喜んでんだろヒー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 ってやってるけどきっとお店の方がヒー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 ってまあ商売ってそういうもんだったりしますからね。そう本当思うよね、うん、はい、よく言うじゃん、なんか200円300円する飲み物とかがさ、うん、これ多分原価10円ぐらいだよって言われたりすると、そうなんだろうがっていいじゃない思うじゃん。それはなんか、うん、そこはもうなんか目つぶろうよみたいな、だからなんか美味しいもん食べようと思ったら手島みたいにそれカロリー高いっすよみたいな、いや僕目をつぶろう美味しくいただこうじゃないかってことよ。気持ちの持ちようなんです。そうそう、こういうのは、ね、半額だヤッホーイって言ったらもうあとは何でもいいです、うんうんうん、ね、はい、あとは腹ペコ賛成、うん、韓国ドラマのワンシーンに憧れてお一人様でもお店に行って食べられるようになったのではないでしょうか。韓国ドラマってそういうシーンが結構あるんですかね。どうなんだろう、私まだ韓国ドラマは手をつけていなくて、うん、じゃあ愛の不時着とかイテオンクラスか見てないんだ。見てないんですよ。K-POP は好きです。おお。でも韓国ドラマはまだ、なんか見たらもうずっとそこにはまっちゃいそうで。いや大変だよ、沼ですよあそこね。そう、抜け出せないですよ。言われそうだから、相当強い意志を持って、うん、見ることをやめないと結構長い、大変なことになります。1話がね、うん、90分ぐらいあるんですよ、ね、俺だって爆笑問題の太田さんに横山ストレンジャーシングスってむちゃくちゃ面白いぞって言われて、うん、はい、で見るようになったんですけどずっと続いてるんですよ。あ、今も、うん、今も、はい、でコロナの間ずっと待たされたんですよ。でまたバーンっつってシーズン4だったかな。へえ、なるほど、そこまでシーズン続いてるんだ。続いてんの。なるほど。で登場人物たち子供だったのにもう大人になってるのに、へーハリーポッターみたいな。あ、そうそう、あんな感じ、あんな感じ成長を見るみたいな。いや、こんな俺なんでこの話を何十話も見てんだろうみたいになるのそう、まだ私そこには使ってないんですよ、うんうんうん、だからジャパネットの馬場さんも、はいはい、一時期ずーっと、そうだよ、ずーっとね、韓流バカ韓流バカなつそうです、ああなっちゃうから、うんうん、なりたくないやめて、その悪い見本みたいな近所の不良みたいな、ああなっちゃったらいけないからねっつってもうハマりすぎちゃったらその話しかしない人になっちゃうからそれは良くないなって。そうだね、はい、あの人に会うとあの話しかしないんだよねって面倒くさいよね、思われたら嫌だ、うんうん、から
まあ、ワールドカップとかは今すごい見てるんですけど、はい、まあもう終わるじゃないですか、はい、もうすぐだから全然いいんですけど、うん、一時的なものなので、はい、でも本当終わりのないドラマを見始めると、いやそうだね、大変、またこれが面白そうなんだよね、いやそうなんですよね、うん、で多分見ると間違いなく面白いんだよ、そうハマっちゃう、うん、でまた寝不足になって、そう悪循環で、もうなんかここまで見たからちょっともうあと2話見ちゃおうとかって思っちゃうんだよ、そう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 、でそれ見るために、うん、いやでもちょっともうただ見てるだけじゃつまんないからバーベキュー味行こうとかなでそこ手出し、いやでもバーベキュー味だけだったらだけどちょビール一本だけ飲もうかってなって気がついたらペロペロするんだよね全然話覚えてない、そうなの、ただこれを全部見終わるってことだけを自分の中の義務みたいに思っちゃうんだよね、うん、そうそうそうなるから、うん、ちょっとまだ手をつけてないんですよ韓国ドラマは、だからそういうシーンがあるのかもしれないですね、一、うん、人で食べに行くっていう、いやイテウォンクラス面白かった、本当面白かった、日本語バージョンを1話か2話見ました、あ竹内六本木クラス、そうですそうです、あれさ俺すごいバカにしてたけど、うん、意外と見てた人みんな面白かったっていうね、あそうなんだ、だやっぱベースになってる話が面白いんだろうね、あやっぱそうなんですね、うん、なんかそのチゲなんですよねイテウォンクラスは、チャゲ韓国チゲのスープみたいな、チャゲチゲサングラスして違う、いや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 言ってた分でしょ、ええ、まあいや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 言っとりますけどもって言ってアンガールズがジャンガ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 ってやる分でしょ、チャゲいろいろ渋滞してるんですけど、やばい、いろんなチャゲさん俺一応大学の先輩で、そうですよ頭上がんないんでね、チゲチャゲチゲもう言いたい、アスカの言いたいだけ、アスカかチャゲか、イテウォンクラスはそのチゲ専門店がチゲ&チャゲいやもう六本木クラスは、うん、それが唐揚げ屋さんだったっていう設定が違うっていうところだけ聞きました、だからチゲが流行るのは分かるけど唐揚げ屋さんって流行らなくないとか言ってる人がいた、イテオンクラスはでも刈り上げしてるってこと出てるからね、あそうなんですか唐揚げだから日本版は唐揚げにしたんだろうね、なるほどね、うん、そこから本番は刈り上げの人が出てるなるほど、うんうん、ああ一応こういうそこ一応ダジャレ関連があったんですねなんだこれ雑な雑本当に雑すぎです、どんどん雑になってますあとね、はい、粗挽きコーヒーからね、中根さんがお一人様でもご飯を食べに行けるようになった理由、はい、それは成人式を迎えて大人になったんだから、うん、と自ら自覚したから一人で夜も外のお店でご飯が食べられるようになったんではないでしょうか、なるほど、まあ確かにね、二十歳ってね、うん、心の中でもちょっと大人って思うようになりますね、うん、そうね、まあ、実際何にも変わらないんですけど、うんうんうん、なんかちょっと変わるというか、まあ、30の時もちょっと違うけど、はい、やっぱ節目ですよね、なんかさ、ね、自分の意思とはその裏腹に世間的にそうなっちゃうってあるじゃない、うんうんうん、ああいうのってもチャンスだよね、でもね、そうですね、だから最近で言うと、うん、ほらあと何日かすると2週間ぐらいすると、はい、もう新年を迎えるじゃない、うん、でそれで自分と関係ないじゃん、うん、だけどたまたま暦が新年だから新しい目標を立てて新しい自分を作ってみようっていうきっかけができるじゃん、うんうん、確かに、あれ自分とは関係ないけど、うん、周りのその雰囲気で変わるチャンスって意外とあるんだよね、うん、そうかもしれないですね、そういう意味では新年もそうですし、うんうんうん、新学期とか、はい、誕生日とかもそうだし、そうですね、ね、うんうん、あとは、チョルチョル、はい、中根さんが一人でご飯を食べに行けるようになったわけ、それは大学時代に大失恋をして焼け酒を飲もうと一人でお店に入ったことから行けるようになったんではないでしょうか、なるほど、ありそうですね、ありそう、うん、でも多分失恋したら、うん、大体誰かと一緒にいたくなるかも、あ逆に女友達と、はいはいはい、飲み明かすか、うん、男友達と一緒になったらもうその子と付き合うことになる、ね、そうですね、よくあるパターン、よくあるパターン、本当パターンよくある失恋の話聞いてるうちに付き合うようになるって、もうその日のうちに出来上がるパターン早いな、速攻性が移り変わり早いなって、うん、俺、うん、大学生の頃に失恋したの、はい、た時に映画チンピラっていうのがあって、はい、柴田恭兵さんとジョニー大倉さんが主人公なんだけど、柴田恭兵さんが失恋した時にシャワーを浴びながらウイスキーをロックで飲むで泣き崩れるっていうシーンがあるの、それに憧れてシャワーを浴びながらニューズっていう一番安いウイスキーを飲んでたら全部が水割りになってですよね、でそんなに酔わなかったっていういや絶対コップの中入る、そう
すごい酔わないのどんどん薄められていくから酔いたいのに酔いたもう泣き崩れてさ、うん、とかって地面にダーッて なりたいのに、うん、あれどんどん薄まるって飲みやすくなっちゃうって思ってそうですよね、うん、お風呂ってなんか飲むのにちょっと憧れてましたけど、お風呂に浸かりながらなんか飲むとか、うん、やったことはあるんですけどあの温泉に行って日本酒をお盆に乗せて飲んだりとかするのもちょっと憧れてたよね、はい、憧れます。お風呂に入りながらビールを飲むのはなんか不思議な感覚で、外を湯が張っていてあったかいのに中に入ってくるものが冷たいからなんかよくわからない現象になって、うんうん、お腹は冷えているが周りはあったかくて、これはなんか何もいいね、意味ないなってなってやめました。森田芳光さんが監督したのようなものっていう映画で、そのお風呂で暑がりの人がいるじゃん、うんうん、あっちって入れない、はい、だからあ先に水を飲んで体を冷やしてから入ったら入れるよって言われて、ガーって飲んでパッと入ったら本当だって言った瞬間みんながへーって言ったら嘘だったってのがあってでも入れそうな気がするよね、はい、え入れるのかなって今思いました。嘘なんだ、嘘なんだ入った瞬間みんながへーって言うっていう嘘なのか。あと勝太郎、はい、友達にゆきちゃんまだビール頼むのと言われるのが面倒くさくなったので一人で飲みに行くようになったなるほどね、人に頼ませてしまうのかね。さあ中根ゆきですけども、はい、お一人様様、一人で夜料理屋さんとか飲み屋さんに行けるようになったきっかけがありました、うん、はい、それは一体どんなことだったでしょうか。きっかけは大学生の時、うん、サークル帰り、あのバスケットボールをしていたんですけれども、はい、の仲間たちと牛丼屋さん、チェーン店です、おにみんなで入りました。吉野家的な分、そうです、お吉野家とか松屋とか好き、あ、はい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 、にみんなで入りました、うん、そこで初めて一杯250円の牛丼を食べました。おうん、なんだこりゃと、むちゃくちゃうまいぞって、安くてうまいなってなって、うんうんうん、毎日でも食べたいってなってもうどうしても食べたくてしょうがなくって、うんうん、みんなと一緒じゃなくても一人で行くようになっちゃった。へえ、そっからお店に一人で入るのが抵抗なくなりました。牛丼屋スタートなんだ牛丼屋です。牛丼が安くて美味しかったもんだから、うんうん、一人で行けるようになっちゃったが正解。ありがとう牛丼屋さん。そうです、大好きなんですよ。なんかあの玉ねぎにしみしみの、わかる、ね、俺も初めて吉野家行った時に、うん、横浜桜木町だったけど、うんうん、最初友達と行った時こんなうまいものがあるのかと思って10日ぐらい連続で食ったもんね一緒、うん、そんな感じうまってなった。そっからもう1週間ずっと行ってた。安うまそうそう、ね、安くてうまい最高、一人暮らしの味方。いやわかるよこんなうまいものかと思ったもんねそうなんです。なので正解は初めて食べた牛丼が安くて美味しかったもんだから。へー、すごい、5人もいる、すごいね。牛丼、牛丼にハマった5人、牛丼5、牛丼5これ正解者いないかもなと思ってたけど、あ、ね、えちょうどいい問題だったんだ正解者5人ぐらいってね。そうですね、あと皆さん経験がある方がもしかしたら他にもいらっしゃるのかもしれないということで、はい、その5人の方かな、もうちょっと増えるかもしれませんが、抽選で3人の方にJA 広島果実連から広島みかん石地10キロをプレゼントいたします。当選者の発表は番組のエンディングで。今日もたくさんありがとうございました。スポーツ一直線。さてさて、今日はいっぱい、はい、なんか記事があるんですよ。スポーツニュースがありますね。ボクシングバンタム級、世界3団体王者の井上尚弥が昨日WBO 世界ボクシング機構のタイトル保持者、うん、イギリスのポール・バトラーをノックアウトで下し、日本人初の主要4団体王座統一を達成しましたと、うん、主要4団体の統一は海外の選手も合わせても9人目の快挙で、バンタム級では初めての達成となりましたということですけど、すごい戦いでした。
ました。うん、もうでもこうなったらあれだよね、俺たちには分かんないことがいっぱい、まあ、お金のこともあったりするんだろうけど、まあね、何百億何十億っていうお金が動くからあれだけど、うんうん、最初から投資すればいいのねみたいな気がするよね。まあまあそうですね、いろいろ、うん、いろんな Q もあるし、なんか分からないっちゃ分からないです、うん、分からない、うん、ね。だとはそのほらランクを上げていくみたいな、うんうんうん、バンタム級からまた次なんとか次なんとか次ってなった時に、はい、ね、なんかそれをする偉業が果たしてどういうものなのかもよく分からないとかね、はい、うん、なんかいろんな分からないことがあるけれど、とにかくすごいんだろうっていうことは強いんだなっていう分かるっていうね、はい、あとは大谷、はい、野球の指名打者制で先発投手が降板した後も指名打者として継続して出場できる通称大谷ルールが来シーズンから日本でも導入されることになりました、うん、ということで、これは昨日東京都内で開かれたプロアマチュア合同の野球規則委員会で決まったものですということで、うん、大谷ルールすごいですよ、ルールを変えちゃう、すごいね。ほら今回のワールドカップサッカーでね、いわゆるボールの中にコンピューター入ってますっていうか、うん、はい、チップ入ってますっていう、だからもう全部わかりますってなったじゃない、はい、であれで日本が、ね、そうですね、ゴールを決められて、でもああなったら今度はヨーロッパのチームが、いやもうやっぱ目視だよ目視っつって、うん、ああやって機械でやるとその競技の良さが出ないよって、そうですね、みたいなことになって自分たちに有利なように不利になったことを絶対認めないみたいな感じもあったりするじゃない、うんうん、で広くでも世界のスポーツって柔道から何から全部そうなんだよね、あールールがねどんどん変わりますもんね、はい、だから例えば日本が強いとか、まあ、他国が強いね、うん、自国ではないのが強いってなるともう自分たちに合わせた、まあ、フィギュアスケートとかもそうだったりとか、あとはそれこそスキーのジャンプとかもそうだったりとかするし、うん、いろんな種目がいやどんどん強いチームに不利になっていくよねみたいなことがあったりするけど、これは大谷の場合はね、うん、いわゆるアメリカがその野球の母国なわけですよね、はい、そこのルールすら変え日本のルールも変えていくみたいな、すごいねと思うね、すごい。あとは、うん、広島カープ新入団選手10人がマツダスタジアムを見学しましたと、うん、キラッキラしめるだろうね、ねえそうですよ、うん、でもまあ今の子たち結構落ち着いてるなとも思いました、はい、会見とか見てても、うん、そうだね、でもまあここが自分の職場になるのかと思った時に、ね、旧広島市民球場だったらおいって思うけど、マツダスタジアム見られたらおおここかってやっぱ思う気がするよね、うん、まあ、新井監督も家族だと言ってますから、うんうん、そうだね、はい、まあ、ぜひぜひ、うん、あのいろんなスポーツの種目が華やかでそれを目指すためにすごく裾野も広がっていくみたいに、うん、頂点がキラキラしてればいいなと思います、うん、何でもベスト3、このコーナーはグリーンコープ広島の提供でお送りします。グルメ、売上、イメージ調査など人は順位をつけられると不思議と気になってしまうものです。あまり聞いたことがないランキングがあったとしたらどんなものが上位に入るのかを考えるお便りコーナーです。今週のお題はこんな宇宙人は嫌だベスト3です。ということで、毎週恒例このコーナーには TBS ラジオ爆笑問題カーボーイから爆笑問題太田光くん参戦ということですけども、はい、今週は、こんな宇宙人は嫌だですけども、あ、UFO だ、いや UFO、 UFO が降りてき、着陸、着陸したぞ、ウィーン、あ、何か出て、何か出てきた、ワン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 、宇宙人なんだろうけど多分チワワだろうね。やっぱこう固定観念ってそうだね、よくないですね。タコとかイカみたいな形とばっかり思ってちゃダメってことですよね。そうですそうです、宇宙人は犬かもしれない、うんうん、まあ、猿の惑星があるから犬の惑星があるそういうことです。さあ果たしてリスナーの皆さんはどんな宇宙人がいると嫌だと思うのでしょうか。早速行ってみましょう。ラジオネームカルビ将軍、こんな宇宙人は嫌だベスト3、第3位、全体的に体がぬるぬるしている、ベトーつらいみたいな、そうですね、なって第2位、ちょっと生臭い、海底からこう UFO が海底から来た、第1位、自分の匂いでうえって、いやうえって自分の匂いになる。
海で洗い流せなかったのかな。そうだね、ねえ、うん、鮮度が高いうちはそんなに気にならないですよね。あ、やっぱ年とともに、うん、とかやっぱ地上にずっといることによって乾きかけが臭い気がする、ね、なるほど、ええ、やっぱ海底にいなきゃいけないのか。そうそうそう、で戻ったら多分平気だと思う。だけど外にしばらくいるとやっぱうーってちょっと自分でもなる。確かにね、魚もそうですね。うん、そうなんだよね、海底にいると匂わないです。そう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 、地上に来てからあれ宇宙人って魚だった。ラジオネームクロッケ、こんな宇宙人は嫌だベスト3。第3位、炭を吐けますかと聞いたらタコじゃねえよって言われる、うん、第2位、ツボがあったら入るんですかと聞いたら、いやだからタコじゃねえってってまた切れられる、うん、第1位、あの宇宙人って我々はって言うんですよねって聞いたら、一人で来たよ我々じゃねえよこのタコと切れられる。ああ、確かに、うん、複数で来たって設定になってるね。そうですね、私はじゃないんですね、単体じゃない我々はっていう。なんでそういう設定なんでしょうかね。うん、だから一人乗りとかだったら私はそうそうそう、宇宙から来ました。そうですそうですそうです、うん、集団でやってくるっていう設定ですよね。設定だよね、うん、全員って感じだ。We みんなで来るみたいな。 We are 宇宙人ですね。ね、うん、I am じゃない、ああ私はって言ってあの人はどうかわからないですけど私は宇宙人ですみたいな。じゃあこれ、宮島直、こんな宇宙人は嫌だベスト3。第3位、 UFO に初心者マークが貼ってある、心配。第2位、 UFO に高齢者マークが貼ってある。第1位、 UFO に宇宙人が乗っていますというマグネットシールが貼ってある。わかるわ UFO だから。いいですね、そういう文化があるんです ね、そうそう、将来のカープ選手が乗っていますみたいな、なんかああいういらねえしそのギャグみたいな。続きは11時台。午前さまさま、さあラジオカーの登場ですけども、今日は林美優ですが、はい、一言目も、うん、横山さん、中根さん、リスナーの皆さん、お久しぶりーふ。そんな林でございます。嘘でしょ、林さんそんなこと言わない。実は私林、うん、3週間ブリーフどうなののラジオカー中継でござんす。ああ、皆さん気がついていましたでしょうか。知らない知らない知らない、おったでござる。久々のラジオカー中継は復帰にふさわしい、はい、楽しいあの場所にお邪魔します。 お久しぶりーふでございました。林でございました。いやもう呼んでみましょう、林さん。皆様お久しぶりーふです。合わせなくていいよね。いや本当に外の世界はいいですね。コロナだ。そうなんですよ、今日も楽しい場所にお邪魔しております、うん、はいはい、この時間はですね、広島市中区船入南にあります音羽屋さんにお邪魔しております。はい、復帰がこれか。そうなんですよね。はい、音羽屋さんは仏壇の洗浄と修復が専門のお店で、今日も代表の山形俊二さんにお話をお聞きします。はい、山形さんおはようございます。おはようブリーフ、よろしくお願いします。乗っかんなよ。はい、おはようございます。今週の午前様様テーマがお一人様様ということですけども、ちなみにですが、私はいつも一人しかいないんですけども、一人でちくわ笛なんか吹いちゃってるんですよ。はい、では今日はリスナーの皆様へ、お一人様も皆様も、はい、クリスマスプレゼントをお届けしたいと思います。それでは林さんご準備お願いします。はい、じゃあご準備させていただきます。はい、ちくわ持ちました。はい、せーの、ジングルベルジングルベル、ちくわ吹く、メリークリスマス、Gマガジン。素晴らしい。もう林だより、はい、林だよりですね。林さんのちくわ笛があってこそでしたね。しましたね。さあ山形さん、年末が近づいてきましたよ。はい、はい、音羽屋さんではお仏壇についてのお困りごとを解決していらっしゃいますけども、この1年ではどういったご相談がありましたか。はい、そうですね、
まあ、修復のご相談が一番多かったんですけど、その他にもお仏壇の移動ですとか、うん、保管といったご依頼も多かったです、はい、いや確かにどうやって移動させたらよいのか、またどうやってお仏具も外したらいいのかわからないなどありますよね。はい、まあ、実際にですね、壊れてしまったという部分の修理をお伺いしたこともありました、うん、音羽屋さんではこれまで800件以上の修理修復実績があるということで、安心してお任せできますよね。ちなみに音羽屋さんではお仏壇のご処分もしていただけるんですか？はい、どうしても不要になってしまったお仏壇があればこちらで引き取りさせてもらっております、はい、ただし、引き取りに行くことと解体のために費用がかかっております、はい、またご処分になったお仏壇はちゃんと供養されていらっしゃるそうですね。はい、毎月のようにお坊さんにお越しいただいて、不要になったお仏壇や仏具、切れた数珠などもすべて供養してもらってます、はい、お坊さんからここまで定期的にやっておられるとこはないですよとおっしゃってもらってます、はい、僕たちはお仏壇を通してお仕事をさせてもらってますので、お客様の思いも含めて感謝の気持ちで供養してもらっております。はい、なるほど、気持ちを込めた最後の後始末、とても大切ですよね。どういった方から処分のご依頼がありますか？はい、ご実家にあるお仏壇が大きすぎて引き取れない方や、嫁ぎ先にもお仏壇があるので2つもいらないよという方が多いです、はい、またやむを得ず処分される方には、真ん中にあるご本尊様、はい、ご本尊だけでも引き継がれませんかとご提案させてもらっております、はい、ご本尊様だけですか？はい、お仏壇も大切ですが、真ん中に祀ってあるご本尊様が最も大切になります、はい、そちらだけを取り出してお祭りいただくこともできるんです。いや、それはいいですよね。すべてを処分したり買い替えたりせずに仏様をつないでいくということはとても大切なことですよね。はい、代々の家の中のことをずっと見守ってきてくださった仏様です、うん、大切に受け継いでいただけると嬉しいです、はい、その他お仏壇の掃除のことや引き継ぎ方法や一時預かりなど、なかなか周りに聞けないこともそれぞれのお悩みに合ったアドバイスをご提案できると思いますので、何か気になることがあればお気軽にお問い合わせください。はい、ありがとうございます。それでは音羽屋さんのお電話番号をお伝えいたします。 082-231-3721 082-231-3721 RCC ラジオを聞いたとお伝えください。ホームページは仏壇音羽屋と検索してみてください。はい、よろしくお願いします。この時間はお仏壇の洗浄と修復が専門のお店、音羽屋の代表山形俊二さんにお話をお伺いしました。山形さん、ありがとうございました。ブリーフ、ありがとうございました。ブリーフ、今アリガンスって言いそうだったガンス娘みたいになりそうな人ねえ林さん、はい、コロナどうだったんですか？いや、とっても大変でしたね。5日間40度の熱が下がらずに、もうあの吐き気から下痢から何からも全て経験したような、はい、まあ、隣でちくわぶえ吹いてくださってます。山形さん、今スタジオで話題になってたんだけど、はい、林さんはあれは今日のためにちくわを買ったのか、いつも持ってるのか、どっちなんだろうって違うんですよ。30分ほど前に隣 の、 あのスーパーで買い物してきまして、うん、ちょっとちくわぶえ吹いてよということなので、うん、お金だけ出していただいて買ってきました。すごいね、おでんの具材買ってきた人みたいな本当に本当にすぐそこで買ってきた。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、音羽屋そうだよ、音羽屋さん、仏壇屋さんがジングルベルって歌ってたんだよね。そうですね、確かに音羽屋さんから、はい、林美優でした。テテさんから、はい、寒いですがラジオを聞きながらキッチンの大掃除をしています、うん、宝くじの話を聞いて私も秋の宝くじを仏壇に置いていたことを思い出しました、はいはいはい、横山さんは17億とのことですが、うん、私はガチで1200万円狙いで買いました。ああ、換金に行こうと思います。オータムジャンボですよね、きっとね。あ、おお、詳しい、うん、秋ですからね。そうですね、そう、こういう番組やってるとね、いつ宝くじが発売になるとか、うん、いつ年賀状の発送が OK になるとかはい、はい、あと皆さんから詳しくなる教えてもらえるから、意外と季節のお便りとか、ないがしろにしてるけど頭には入ってるないがしろにしてません、大事にしておりますナイアガラにしてますみたいなしてません。午前様様
さあ11時を回りました。午前様様、今日は水曜日ですけれども、広島県内を見ても雨が降ったり止んだり、雪だったりみぞれだったりと、すごく変わりやすいお天気になっているので、お出かけの際はしっかりとちょっと見ながらがいいかもしれないですね。注意が必要かもしれません。さてこちらは三つママさんです。寒くなり台所の洗い物にお湯を使うようになりました。そのせいで手がカサカサになってきました。洗い物した後のハンドクリームが欠かせません。足も乾燥してカサカサです。気持ちだけは潤っていたいです。いやー、わかります。お湯ってなんであんなにカピカピになるんですかね。わかります？手島さんわからない？そう、なんか手がすごいシワシワになりますし、顔を洗う時もお湯だとカピカピ具合が違うので、どんなに寒くても私は常に冷水で洗っていますね。でもハンドクリーム欠かせなくなるの分かります。それから、はい、ピープルの神さんから、ほう、おはようございます。おはようございます。島根県益田市も雪が降っています、うん、寒いので中2の息子と小2の娘にぜんざいを食べさせようと今小豆を炊いています。ほう、子供たちにと言いつつ私も食べたいんですけどね。はいはい、たっぷりの砂糖と少しの塩を入れますよ。ぜんざいいいね。ねえ、作られるのすごいな。今日ぜんざいだね。ぜんざいいいよ。ねえ、島根県益田市からですが、うん、やっぱ雪が降っているとぜんざいもね、より美味しいでしょうね、うんうん、あったかいの。なんかさ、うん、中根の日のさ、はい、横山モーデがさ、ええ、みんなビール持ってくるから重たくてありがとうございます。お歳暮ですって言って、ビールを1ダース、俺のと中根のがあったの、はい、でプラス、これ中根さんと横山さん、晩酌セットですって、うわ、全く同じものが一袋ずつありますから、ありがとうございます。で預かったの、ええ、これもわーい、ビールが入っててあとこれ、あの焼きそば UFO とか、あー UFO、 カップ麺とか、はい、とビールです。もうみんなビールで、もうピスタチオに助けてくれ助けてくれつってありがとうございます、うん、大好きなので。そうですね、うん、まあでもビールがそんなに嬉しくないっていう人ってあんまりいない気がするんです。そうですね、そうなんですよ。そうなんですよ。お疲れ様って時にシュッと、ただね、本当腕が抜けると思いますいや1ダース、こんな持たされてね、ありがとうございます。こんな寒い中、いやでもね、あの暖かい中冷たいビールを飲むっていうのも、はい、この冬のある意味ホット&クールっていうのは醍醐味だと思います、はい、今日はジャパネット高田ラジオショッピング、この方がある商品のご紹介ということで呼んでみましょう。ババさん、おはようブリーフ。あ、おはようブリーフ。あの中根さんからあんな風にはなりたくないと言われたババでございます。はい、韓流オタクの何が悪いですか。そうだね、あんな人間だけにはなりたくない、うん、あんな無駄な時間の使い方をする人間でしたくないということを言われましたね。もう心の充実をね、私韓流ドラマでいただいてるわけですから、きっと私も見るようになったら全部が理解できるようになると思うんですけど、うん、まだ見てない身からすると、うん、そうやって見えちゃう、ね、あ、もったいないですね。そう、旗から見るとバカに見えるババじゃなくてバカ。いやいや、そんな言ってないですよ。でもね、韓流だけじゃなくて、ほうほう、今ネットフリックスは、うん、皆さんファーストラブっていうご覧になってくれ、日本のドラマなんですけれども ね、 ね、ネットフリックス独占配信 で、 いいで、ね、佐藤健さん、満島ひかりさん、うもうね、号泣ですよ。へー、ファーストラブ今流行ってる。俺は今まだアマゾンプライムで仮面ライダーブラックを見てる最中なんですよね。一生懸命ですね。そうなんですよね。それ終わったら人それぞれですからね。ファーストラブもよろしくお願いします。まあ、お互いバカには変わらない、ね、種類が違うっていうだけ。いや、今日はですね、皆さんにね、あの、RCC の、うん、スペシャルウィークで、はい、ホット&クールが当たらなかったとおっしゃる方のために、はいはい、持ってきました、無理して。お、あのダイソンのホット&クール、あー来た、違うな、中根さんお手本お願いします。ホット&クール、ホット&クール、はい、こちらですね。ファンタイム is it now、 これ全然違うから、そう、ホット&クールでございます。はいはい、ね、温風も出てきますという羽のない扇風機、
まあ、11月にご紹介しましたらね、はい、本当に反響がすごくって、うん、実は11月中に先月中にラジオに割り当てられた分全部売り切っちゃったんです。そうなんですね。そうなんですよ。だからもう最後ですってご紹介したはずなんですけど、はいはいはい、ただ、ね、昨日当たらなかった方はジャパネットで買ってくださいって言っちゃったんで、そうちょっとねカタログ用に取ってた分をこっそりもらってきました。おお素晴らしい。なので今日は皆さんホットアンクール買えますからね、うん、ぜひ今日はもうラストチャンスかもしれませんので、はい、お買い逃しのないようにお願いいたします。お、じゃあなんでこんなにね大ヒットなのかと言いますと、うんうん、これものすごく使い勝手がいいんですよ、はい、まず置き場所取りません、うんね、横幅20センチ高さが60センチしかないんですね、うんうんうん、ということは今まで暖房置きたいけど置けなかったような場所ありますよね、はい、例えば脱衣所、うん、これがあったらですよポカポカの温風に当たりながら脱ぎ着ができるわけですよ、うん、ほいほいほい、お風呂上がりも湯冷めすることなく髪の毛乾かすこともできちゃうわけなんですよね、うん、脱衣所ってほらスペースが限られてるからそんなに大きな暖房機って置けないじゃないですか、うん、そんな時にこのホットアンクールだったらもう本当に小スペースで置いていただくことができちゃうわけなんです、はい、最近はねあの家の中でもヒートショック対策必要って言われてますから、うんうん、こういったのが1台あると例えば脱衣所に持ってったり、うんね、あのお手洗いに持ってったり、はい、私おすすめいつもしてますけどこれウォークインクローゼット、うん、ぜひ持ってってください皆さん、はいはいはいね、最近はちょっと広めのクローゼットがあってそこでお着替えなさる方多いんですけど、うんうん、やっぱり北側にあることが多いんですよねウォークインクローゼットって、はい、でそういったところってほらやっぱり衣類がいっぱいあるから電気ストーブさえも今まで置けなかったわけなんですよ、うん、そんな場所でもホットアンクールだったら置いていただくことができますからね、まあ、中根さんはねだってラジオとは、うんクローゼットだとおっしゃった方だから淵上さんにそう変換されてしまっただけにあって私はレストハウスって言ったはずなんですけれども誤報です、はいね、淵上さんお願いしますよ誤報です、 誤報ですよ、はいね、もう人の噂というのはね人の口には戸は立てられないと言いますけれども、ね、どういう風に伝わるか分かりませんねママさんは気持ち悪いとかねなんか誤報ですけどいやそうですよ実際聞くといや確かにそうだみたいな誤報ですよもうお願いしますよ皆さんねって言ってる昨日もなってババさんの話し方イラつくとか言ってね書き込みされてあのツイッター見ました、ババさんが参考にさせていただきますありがとうございますなんであのジャパネットのババってやつは上から目線で喋ってるんだみたいなのにそうそうそうババさんが自分で勉強させていただきましたありがとうございますありがとうございますってね偉いなと思った俺そうですよ、ね、世の中いろんな方がいらっしゃるからねいいいいいいそうですみんなにねこう気に入っていただこうと思ったらなかなか難しいんですけどいやだババさん本当上からですもんこらちょっとこらこらフォローしなさいよあなたもねそういう時もねお願いしますよ Hot and cool そうそうクールダウンしなきゃダメですよね。クールダウン、そうですね。クールダウンですね。わかりました。ね。でしかもですね、これホットアンド。すごい、結局に。どうなんかさ、今日さ、え？何ですか？トークを置きに行ってんなと思ったけど、多分あれが影響してるの。ちょっとシュンとしちゃうから、もう。そう、まあ、そうね。やっぱり人ですから、私もね。いや、本当、そうなんですよ。100人に、そして1000人に、1万人に褒められても、一、うん、人の辛辣な意見でしょぼっとなるよね。そうなっちゃいますからね。な人間です。そうなんですよ。うん、ね。でしかもねこのホットアンクールのいいところは、はいはい、冬が終わって夏になってもしまわなくていいんですよね。はい、そうですね。一年中出しっぱなしにできちゃうと。はい、だってね扇風機をしまうとき皆さん大変じゃありませんでした。おまたね冬が終わって電気ストーブしまうときも大変でしょ。はいはい。だからこれ出しっぱなしにできちゃうっていうのがいいんですよ。でしかも出しっぱなしにしといてもお客様いらっしゃったときにあら中根さんちダイソンオーナーでいらっしゃるのね。確かに。なんてね。羽のない扇風機じゃん、うん、簡単に言うと、うん、そうです、そうです。それだって首も振るわけでしょ。首振りしますね。でなんか上下にもこう行くんだよね。角度も変えられます。で、あったかいのも出る、出る、冷たいのも出る、両方出る。で、置く場所は20センチぐらいでいい。そうそうそう。高さも60センチぐらいでいい。いいです。でも言うことないよね。言うことないんですよ。言うことない。火の打ちどころがない商品なんですよね、はいはいはい、ただ唯一の難点、うん、ダイソンですから高いんです。高い。そうだよね。そう、お店に見に行ったらびっくりするぐらいの値段ですよ。上からだよ。本当高い。上からなんですよ本当にね。そのダイソンホット&クールをですね、うん、ジャパネットはお値段税込みで44,800円、はい、といつもなら行くんですけど、うん、さあ利益還元祭今月27日まで今なら1万円引きしておりまして、はい、今だったら 34,800円なんです。お超安いですよ。1万円引き。すごいよね。今日もね
あのインターネットで価格を比べるサイトでね見てきましたけど、うんうん、今日もジャパネット最安値でございます。だってこの間さ、うん、それこそほら沖縄の横ちゃんとこ、うんうんうん、でラジオショッピングがはいはいやりました。あの時さいらなくなったマットレスを5万円で下取りしてたんだよ。下取りするんです。すごい。マットレスを5万円で下取りしてたんだよ。そうです。利益出ますよね。絶対マットレス5万のやつ買ってない。買ってないでしょ。すごいからね。こんな無茶なことをねやるのがジャパネットでございます。今ならね34,800円、あとはお届け送料だけですから、うん、はい、ぜひぜひフリーダイヤル 0120-441-555 番 0120-441-555 番でお電話お待ちしております。お電話の際にはババさんのラジオを聞いたで今日も皆様よろしくお願いいたします。バジャ今日さ心なしか、え、元気なかったからほらちょっと下から下から行かせていただきました。元気出してね。わかりました、大丈夫でございます。はい、明日からも私ババユージ頑張らせていただきます。すいません、炎上避けたいので明日から林さんお願いしていいですか。林さんまだ産休中だから、まさかの、そうそう、育休中ですからまだダメですよ。そうか、人手不足で出てるの。ほらやめなさいって。みんな大好きですよ、頑張ってるんですからお願いしますよ。みんな大好きですよ。もっとクールダウンしてください。ダウンしますね。もう中根さんからあんな人間にだけはなりたくないと言われないようにね頑張りたいと思います。はい、ほぼ妖怪人間で、ね、こらこら早く人間になりたいみたいな。今日もありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ジャパネット高田ラジオショッピング、ちょっと傷ついて元気出して。今日はババさんでした。ジャパネット、ジャパネット、夢のジャパネット高田。午前様会議その2。毎週さまざまなテーマでリスナーの皆さんと話し合いをするこのコーナー、今週はお一人さまさまでお送りしています。はい。こちらは。秋区のショートライナーさんから、営業を終えてバスで会社に帰ろうと出汐町のバス停で一人待っていました、うん、時刻は午後3時30分頃、はい、するとあっという間に女子高生に囲まれてしまいました。大勢の女子高生の中、男は私一人様様、うん、その現状に耐えきれず結局歩いて会社まで帰りました。あー、でもちょっと気持ちわからないではない。そうですか、うん、ただまあ運転手さんがいるからね乗ったらまあまあまあ確かに、うん、まあ、今運転手さんもね男女両方いらっしゃったりしますからね。はい、ただ運転手さん男性のことの方が多いじゃないですか、うん、とはいえ、うんうんうん、だったらそんな別に女の人ばっかりだからっていうこともないよね。女風呂に入ったわけじゃないからねまあまあまあ女風呂入ったら大事ですよそりゃ大変、まあ確かにね、うん、公共のね乗り物ですからね。そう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 、本当は気にする必要ないけれども、ただ昨日ね、うん、その俺がその本通りで、はい、宝くじをそのチェックしようと思ったけどすごい人の通りが多かったからやめました、うん、でパルコのとこまで行きました、うん、で左折しました、うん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 、で電車通りの方に向かって歩いて行きました、うん、はい、銀座街の。でそっからは電車通りを抜けて、うん、通り越して、はい、たら宝くじ売り場あります、うん、はい、ってなった時に宝くじ売り場の前を通って、うん、あー、このなんか自分が持ってる40枚の宝くじをチェックしてほしかったけどすごい長蛇の列ができてるからなー、あー、どうしようかなーって悩みながら、いや明日にしようとかって思って、うん、振り向きながらさ、あーどうしようかな、あーでもな、あーどうしようかなと思いながら歩いてたら、うん、普通に真っ赤な車から女の人出てきてさ、はい、横山さんっつって言って、嬉しい、なんか街中で横山さんに会えたとかっつって、で、ああ、どうもとかっつって、うん、で、なんか今、ちょうど主人が宝くじ売りのとこ並んでて、LINE で横山さんが今から通るよって来たんですよって言って、だから横山さんを、もうバレてた。待ってたんですよっつって。見られてますね。そう、見られてるんで、恥ずかしい。なんか俺、宝くじ売り場何回もこうやって、恨めしそうに何回も見てる姿を見られてたんで。その姿を、私はカープ撮りの前でしたんで。幸い見られてなかった。迷ってる迷ってる。ほんと恥ずかしいよね。ああいうのね。ねえ、迷ってる姿あんまり見られたくないですよね。なんか素の自分っていうの、見られたくないよね。そうそうそう。そんなにかっこよくもなんでもないしねあとね、こちらはのっぴさんです、はい、お一人様について。私は10代の頃から今も一人カラオケが大好きです。お、10代の頃は仕事終わりに週3回って通い、うん、結婚した今も数ヶ月に1回は行っています、はい、
慣れてくると一人でもビールとポテトを注文したり、うん、店員さんが入ってきてもそのまま歌ったりするようになりました、はい、誰に気を使うわけでもなく同じ曲をひたすら練習しても連チャンで歌いっぱなしでも文句を言われません、うん、コスパのいい最高のストレス解消法です、うん、コストパフォーマンスね、うん、ただその同じ曲を何回も歌って練習するっていうか披露する場所はどこと思うんだよねまあね、うん、だから友達とみんなで行った時のために練習する、はい、すごい上手かったら弾かない好きなんだなってなりますけどね、歌い込んでんなみたいなってなるとただまあストレス発散ですって言われたら、うんうん、あ楽しそうだなとかって思うけど、ちょっとねあの同じ曲を何回も練習してるんです、え披露する場所はちょっとバカにしちゃうんだよないやでもまあなんか私の友達がもともと合唱団に入っていて、うんうんうん、その子まあ歌上手なんですよ、はいはい、で声も透き通っていて、うん、歌うのが全部アニソンなんですけど、はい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 、そのアニソンをもうコロナ前ですけどなんかバーみたいなところでみんなが並んで、うん、で歌える場所でアニソン披露したら得点100点取ったんですよ、はいはいはい、でうわーってなって盛り上がったから、うん、そういうパターンもありかもしれない、はい、ああなるほどね、まあでもとても稀なタイプいやまあ確かに俺一回さ藤江順次はい、はい、のライブに横山さんゲストで来てくださいって言われてサプライズで、はい、であの友情っていう、うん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 、石巻市雄勝町のことと横山のことが歌詞になってる曲を一緒に歌いましょうって言って、うん、でハモリ部分を俺が歌わなきゃいけなかったの、うん、で練習しなきゃいけないからって言って、でカラオケボックスを藤江順次と二人で借りて、うん、で練習したの、うん、でその時に俺そのお昼とか夕方とか明るいうちにカラオケボックス行ったことがなかったから、はい、いいねとか言って、だってソフトクリームとかさ、そうですね、飲み物とかいくらでも食べられたり飲まれたりするじゃん、はい、でいいねこれっつって、でその場で帰りに会員になったの、おーおーおー、会員の方が安いですね、そのカラオケ屋さん、はい、一回も行ってないそうですね、うん、一回も行ってない、昔カラオケボックスで、はい、横山ナイトの練習をしに川村と二人で行ったことあります。ほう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 。寂しい熱帯。それこそ同じ歌をずっともう連チャンで。やったねドレス着てね。やりました。ね、懐かしいですね。ねえ。そう。まだ中根がピュアだった頃だよ。え？そんなことありました？あなたは入った時はピュアだった。ピュアでしたか。今汚れちゃったから。すごい。どうしたんでしょう。うん。うん、なんだろう、黒煙にまみれた人みたいなそう、ちょっと燻製がかってますかあれちょっと黒出てんだけどみたいなあとね、はい、フリージア大好き、うん、私は普段近所のスーパーに一人で買い物に行っていたのですが、うん、ある日年上のお隣の奥様が一緒に行こうと誘ってくださいました、はい、一人で行きたいなと思いながらもしぶしぶ一緒に行くと、スーパーに入るなりお隣の奥さんは知り合いの方と出くわし立ち話が始まりました、うん、私は自分の買い物を終えてお隣の奥様が出てくるのを待っていましたが、なかなか出てこないので待ち疲れてしまいました。やっぱりスーパーは一人で行くのがいいですよね。確かにスーパーはそうですね、うん、お洋服とかだったら全然友達と行くのもありますけど、はいはい、うん、スーパー一緒に行こうってあんまり行ったことないかもしれない。俺大学生の頃に久間さんっていう先輩がいてさ、はい、必ずパチンコに一緒に行こうって言うんだよねで、あいいですよって言うけど、パチンコってどっちかが出てどっちかが出なかったらずっとどっちか待っとかなきゃいけないんだよね確かにそうですね。で俺が出てる時に久間さんが出なかったりとかすると、うん、大学生だからお金もそんなないじゃん、うんうんうん、だからずっと横で見られてたりはするのもう俺もう帰った方がいいですかってなるの。そうですね、そうパチンコって一人一台ですもんね。そうなんだよ、二人で一台とかないですもんね。なんで一緒に行こうって言うんだよとかっていつも思ってたゲームセンターじゃあるまいし、デスラー久間って呼ばれてて全然出なかったら遠くから見ても顔が真っ青ってわかるっていうデスラーだっつってみんながビビってたって、そうね、あとね、はい、寝荷物タイプ、はい、今週のテーマお一人様様ですが、休日に妻と娘がお出かけして一人でお昼ご飯を食べるときはだいたいレトルトのカレーを食べます、うん、日頃妻のカレーは娘に合わせて甘口なので、辛口のカレーにだいたい冷蔵庫にあるウインナーをトッピングして食べるのが楽しみです、うん、それがどうしたって
なんでそれを知らされなきゃいけないんだっていうのと、好きなんですよ、広島中のみんなにこれを伝えたいって思ったんだ。カレーの上にはウインナーなんです。あれなんですよ、普段はあの娘に合わせて甘口になってるんですけど、一人の時はほらウインナー入れて辛口で食べられるじゃないですか。いやー幸せですよって。いやそれがどうした。共感してほしいんですよきっと。じゃあね、カレーつながりで言うとこちらもひだめ2号さんから、うんうん、社会人1年目の頃、先輩が安くて美味しくて量も多くて大満足できるお店をたくさん教えてくださり、仕事の昼休憩に教わったお店の大盛りのランチを一人で食べに行くのが密かなマイブームになりました、うん、ある日喫茶店のカレー大盛りがおすすめだと聞いて早速行き注文してみました、はい、出てきたカレーは本当に量が多くて、うん、これはゆっくり食べていると絶対に残してしまうと思い、うん、急いで食べ進めました、うん、なんとか完食しお会計をしに行くと、店員のおばちゃんがよく食べたね、私一生懸命食べる子大好きよとにっこり笑ってくださいました、はい、見られていたのねとちょっと恥ずかしかったですが、うん、無事に完食できて、しかも褒められて謎の達成感を味わいました。あーでもあるよね、うん、あの初めて中国飯店行った時みたいな感じだよね。チャーハン頼んだらそこ横に白飯が出てきて、えこれどっちがおかずご飯とご飯どっちがどう、えどうするのこれ、チャーハンに白飯ってなかなかない組み合わせですよね。でも一生懸命やっぱ作ってくださってるから、うん、ペロリと全部食べてくれたら、でそこにラーメン頼んでするじゃん、だからラーメンとチャーハン頼むじゃん、だからラーメンにも白飯がついてて、ね、チャーハンにも白飯がついてて、いや待って待って、俺関取に見える、関取ね、相撲取りに見えるとかって、すごいな、その組み合わせは見たことないです。しかもちょっと大盛りなんだよご飯が、うん、なんてって思うんです。炭水化物フェスティバルすごい、なんか途中から、うん、店員さんに対する憎しみが、なんで何しやがんだよみたいないっぱいちょうどいい感じにしてんのにさとか全部が大盛りなんです、ね、うん、全部大サービス、チャーハンに白飯がついてくるって普通スープだろまあね、確かにスープかもしれない。あと三好のダニーさんから、はい、お一人様様ですが、私は趣味でゴルフが好きなんですが、コロナ禍になる前は2ヶ月に1回程度一人ゴルフ予約サービスを使ってゴルフに行っていました、うん、はいはいはい、友人や知人を誘っていくのも楽しいんですが、一人ゴルフ予約サービスはアプリでの前日予約が可能で、うん、人集めの手間も省けて初対面の方とゴルフすることが多く、はい、一期一会の出会いがとても心地いいです。これさ、うちの父敬語とかもそういうのだったんだよ。あの2人とか3人のところに、はい、ゴルフって4人でもあるからさ、そうですね、全然知らない人のところに一人で入っていくんだよ。へえ。でもそれで友達になって帰ったりとかするんだけど、はいはい、逆に迎え入れる側は嫌だろうなって、うんうんうん、全然知らない人が一人来るでしょ。迎え入れる側はそれを OK ですとか言えるんだ、言えるんだろうね、うん、でそれで料金がちょっと安くなるんだろうね。あ、なるほど、うん、初めましてって、あどうもっつって、でそのクソ下手だったりとかさ、逆にむちゃくちゃうまかったりとかされると、はい、なんかわかんないけど調子出ないよねとか、まあね、気使っちゃいますよ、ね、で友達とかだったら外した時はははって笑えたりするけど、うんうん、外した時にとかって言われたりすると一人だけちょっと競技ゴルフ系の人がいるとかって真剣に取り組むとね、そう、まあ、でも出会いの場でもありますからね、うん、ゴルフってね。あとでもこの間さ、はい、知り合いとゴルフ行ったのね、うん、たらさ、なんか俺もうどうでもいいの、ほんとどうでもいいの、うん、もうなんか例えば木の裏とかにあったらもう出しなよみたいな、うんうんうん、全然いいよとかって思っちゃうの、うん、でそれ上野只見流なのね、うん、楽しんだ方がいいよみたいな、そうですね、でなんかそうやって、あいいよいいよもうなんか触っていい全然いいよとかって言ってたら、ああのちょっと競技でやりたいのでって言われた時に、あ全然違う人やっぱそうなるのかと思って、はいってなります、そう、あごめんなさいっつって、なんかそうやってやるとなんか俺全部そうなるんだよね、全部が、うん、だからあの その場であるがままでやりたいんですよ、あそうですか、俺もクラブ2本でも3本分でも移動していいですよって人だったからっつってなんならバンカー手で出していいよって言って、全然全然いいよ、もうだ3回打っとるけど手で出しなさいよとか、うん、あともう5メーターぐらいでも OK なんかそんなゴルフしかやってないからさいいないや、こんな人たちいるんだと思ってる今週はお一人様様でお待ちしています。何でもベスト3、グルメ、売上、イメージ調査など人は順位をつけられると不思議と気になってしまうものです。あまり聞いたことがないランキングがあったとしたら、
どんなものが上位に入るのかを考えるお便りコーナーです。今週のお題はこんな宇宙人は嫌だベスト3です。ということで今週もバカバカしいネタの数々が届いていますんで早速紹介していきましょう。こんな宇宙人は嫌だベスト3。ラジオネームカルビ将軍、こんな宇宙人は嫌だ第3位。俺ハリウッド映画に出たことがあるんだよね宇宙人がと自慢してくる。第2位、ああスピルバーグ会ったことあるよっていう、うん、第1位、鼻につくので無視される宇宙人にもそういう人いるんだET とかだったんだね。あ、そうでしょう、ね、あ、見たことありますだろ、うん、俺ハリウッド出たことある映画っつって、あスピルバーグ、おーおーおおお、マボダチマボダチ、友達友達、いやいやいや友達おらんやないかいと無視されちゃうから無視されちゃう自転車乗ってたのかな、そうだね、うん、一人だけ浮いてんだろそう月に向かってあいつ浮いてんだよなって言われて福山の舘ひろし、こんな宇宙人は嫌だベスト3。第3位、この世のものとは思えない超絶なイケメン、もうシューンとしてる、うん、いいな。第2位、洗練された美しいスタイル、あお尻もプリッとプリッとしてるんだろうね、はいはい、第1位、バツ2何があった何があったかな、だいぶ分けありやな、見た目最高なのに、そうだね、超絶イケメン、もうスタイルもフォルムも最高、うんうん、バツ2 ちょっと心に傷を持ってんだよね、なんでなんだろうな、別に悪いことじゃないはずなんだけどな、やっぱ鼻につくんだそうか、いやきっといろいろあったんです、そうだね、うんうん、宇宙だからね、うんうん、でも人間味はあるかもしれない、うん、その時は夢中になってたのに今は宇宙で浮いてます、星くずになってますみたいな、ラジオネームデブピエロ、こんな宇宙人は嫌だベスト3。第3位、体全身がスパンコール、おお輝いてます、ね、輝いてるピカピカしてる、ね、うん、ピカピカですね、眩しいぐらい。第2位、すごいセクシー、あら、おー、まあ、スパンコールだからね。第1位、2人で歌い踊る、もう言ってくれそれあ、 UFO だからかな、 UFO のピンクレディだね、それね、スパンコール全身ね、なんだかセクシー、二人で歌い踊る、うんうん、これモテたでしょうね、あそりゃそうだよね、一時代を築くよ、そうですそうです、それは、ね、みんなのスターですよ、あピンクレディだなこれ歌ってんのは UFO だな、もう特定されちゃってるそろそろ初老こんな宇宙人は嫌だベスト3。第3位、全身肌の色が青くて金髪、うん、おアバターみたいな感じ、おお。第2位、国民からは総統と呼ばれ、総統、うん、地球に攻めてくる、はいはい、お第1位、自分の名前がついたデスラー砲という兵器を所有して何かをぶっ放す、まあ、これさっき言ってた貴様さんデスラー総統、あーそっちのねなるほど、デスラー貴様、はははすごい、すごかったよ、パチンコでないとアバターみたいな感じの真っ青なかなか顔が青くなることないけど、そうですか、遠目から見ても、うん、青い、ドアラって真っ青すごいアクロバティックにすごかった、動けるのかな、俺だって本当アバター見てあ貴様さんだと思っていやひどいそれはそうか、ということで、はい、まあでね、いろんな宇宙人紹介してきましたけど、はい、もうお題が来週から変わります、うん、宇宙人面白かった、来週のお題は、はい、絶対に売れない演歌歌手、あいろいろありそうだね理由絶対に売れない演歌歌手ベスト3となっております、はい、来週の番組が始まるまでにメールファックスお待ちしています。ではここで1曲です。今週は会議のテーマお一人様様にちなんで
グループからソロ活動を始めたアーティストの曲をお送りしています。俳優としてのイメージが強い方ですけれども、芸能界入りのきっかけはグループサウンズザ・テンプターズのボーカルとしてでした。萩原健一さんで愚か者よ。俺たちはこれを聞くとさ、かっこいいと思うけど、今の人聞いたらどうしたのこの人ちょっと思ってました。おーすごい特徴的な歌だ、とか言うんだよ。愚か者よとか言って時代を感じました。かっこいいと思うんだ俺たちね、いいと思います。愚か者に感じるいや、そんなことないですよお送りしたのは萩原健一さんで愚か者よでした。ではここで午前様クイズ当選者の発表ですが、その前におさらいをします、はい、今週の会議のテーマお一人様様ですが、私が、お一人様一人でお店に入ることができるようになったのは、うん、大学時代一人暮らしを始めてからなんですが、はい、最初はちょっと抵抗があったんですけれども、うん、あることがきっかけであんまり抵抗なく一人でお店に入れるようになりました、はい、そのきっかけとは何でしょうか、うん、っていうので正解は初めてみんなで入った牛丼屋さんの牛丼が安くて美味しかったもんだから、はい、うん、そっから毎日のように一人で行き始めたのがきっかけで一人でお店に入るのが怖くなくなった。でもきっかけあるよね。あります。そう、何かしらあるんですよね。ね、みんな。俺でもコロナで一人でランチに行くっていうのが平気になったもんね、うん、ああそうですね。行ったことない店、あ、これ入ってみよう、うんうんうん、とか言って入ることがもう多分以前の何倍も増えた。なんか一人用の席も増えましたよね、はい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 、でパーティションが置いてあったりだとかすると、うん、自分の空間が確保されてるので、はい、そんなに周りの目を気にしなくてよかったというか。そうだね、いろんなとこが一覧みたいになってるよね。あ、そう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 、だから先駆けだったのかもしれない。そうだよね、本当そうだよねでは当選者です。今日は JA 広島果実連から広島みかん石地10キロをラジオネームトラストのゆうくん、守り久兵衛さん、さつまいもさんにプレゼントいたします。はい、それぞれおめでとうございま す。こちらはカイタのパパちゃんさんからです、はい、普段我が家の寝室では布団を2枚並べて、僕の布団に6歳の長女、そして妻の布団に3歳の次女が一緒に寝ています、うん、この子供たちが天然の湯たんぽかと思うくらい暖かいんです、はい、朝は布団から出られません。人のぬくもりって本当に気持ちがいいですね、うん、長女も来年は一緒に寝てくれるかわからないので、一日一日ぬくもりをかみしめながら眠りにつきたいと思います、はい、こちらは母のぬくもり、うん、外面よしこから、はい、高校3年生の娘は受験の年なので年明けはほぼ登校する必要がなくなります、うん、私のお弁当作りも来週の月曜日でおそらく終了と思っていたならば、うん、娘からママごめん明日から学食で食べようってことになったからもうお弁当いらないかもと言われました、うん、と軽くショックとはいえ、学食を食べる機会もあと数回なので友達と盛り上がる気持ちも納得、うん、いきなりお弁当作りが終わってしまったことには拍子抜けしてしまいましたが、うん、コロナで我慢の多かった高校生活残りの数ヶ月を思いっきり楽しんでほしいなと心から願いますと、うん、いうことで、いろんなぬくもりを感じて今日も過ごしていただければと思います。ではまた明日、さようなら。